いやロビン、まだまだ寒いけど実は日が長くなってるって知ってる？明るい時間が増えているっていうことですよね。そう。じゃあ今日は明るいニュースに注目しましょう。4時台はバズった山寺、明るいエンタメニュース探して。おめでたいニュース、嬉しいニュースは何？4時からはバズーカ山寺と岡田ロビン翔子のザ・ベイライン、聞いてね。さあこの後4時からはザ・ベイラインです。バズーカ山寺さん、岡田ロビン翔子ちゃん、はい、どうも。あら、声が合わせ、一等と評判いいらしいですね。可愛いですもん。あれ聞きました？え、本当そう思ってますか？可愛い、すごい使いやすそうですよね。使えるのよあれが。結構血も負けずになんか作るよ。あれ今なんかベラインってプレゼントとかってないんですっけ？気まぐれな感じで。気まぐれ、そうですね、気まぐれな感じで手に入ったら出すみたいな感じですけど、そういうね、そうね、決まった定番のやつを。いや憧れます。よし、負けないぞ。ぜひ山寺さんもエントリーしてください。わかりました。メッセージ待ってますから。はい、わかりました。厳しいです、採用されるかな。厳しいんですね。そういうあげるとかないですから。そうですよ、もちろんもちろんガチで。メッセージお願いします。さあということで今日のベライはですね、5時台お子様だなということでメッセージを募集します。お子様だな、まあね、今週ね、成人式ね、この間あったんでね、うんうんうん、そうなんですよ。あちらこちらでね、成人とは思えない悪ふざけ荒れた成人式もありましたけど、はい、そこで大人げないこと、お子様だなと思うことをメッセージ送ってください、うん、アドレスはベライアットマークベイ FM.co.jp までお待ちしています。 うちも息子が12歳なんですけど、もうあの口喧嘩普通に対等にしちゃうんで、ハルハル大人げないなって思う時あります。本当ですか？こっちが口で負けるともう知らないとか言って終わりにしちゃうとき大人げないなっていう。なるほどね。早速いただきました。エントリーしときます。プレゼントないですけど。よろしくお願いします。お願いします。この後は山寺さんとロビンちゃんのザ・ベイラインでお楽しみください。私とはまた来週の月曜日午後1時になりますね。風も流行ってますので皆さん気をつけてくださいね。あったかくしてお休みください。あ、まだ寝ちゃダメですよ。ベイラインやりますから。ここまでのお相手は、ハルハラユキでした。声優の前野智明です。声優の小笠原仁です。僕たちの番組ウェーブブリリアントタイムが毎週金曜夜11時30分からオンエア中。前野さん知ってました？ラジコってスマホから聞けるだけじゃなく、シェア機能でお友達とお気に入りの番組を共有できちゃうんですよ。知らなかった。今すぐラジコでウェーブブリリアントタイムをシェアしてね。ラブパワーステーション時刻は4時を回りました。バズーカ山寺と岡田ロビン翔子のザ・ベイライン。あ、声優の山寺浩一です。ちょっと急にどうしたんですか？いや、なんか番宣でそういうのが聞こえてきたから。もうね、言わなくても分かりますから。え、いや、言っとかないとほらね、違うあれと間違えられるといけないからね。どうも皆さんこんにちは、普通の女の子岡田ロビン翔子です。よろしくお願いします。ですよね。はい、今普通の女の子なんです。いや違うでしょ。何ですか、あのチャオベラを解散したアイドルじゃなくなったら今普通の女の子、はい、今普通の女の子なんです。そうなんですか、はい、いや、いろいろ芸能活動なさってるじゃないですか。まあ、そうですね。でもなんかこう DJ とかいうのもね、うんうん、なんかちょっと私なんかがって思っちゃうので。じゃあ肩書き、じゃあ旅行をしました、はいはいはい、そこでね、職業書くとかあります、はいはいはい、なんて書くんですか？旅人。いやいや、旅人職業っておかしいだろ。旅人で飯食ってんですか、あなた。いや、分かんないですけど、今探し中、探し中。無職ということでよろしいですか？やめてくださいよ、そんなこと。今やっぱね、あれですよ、山田さん、先週も行きましたよね、ボーリング。覚えてますか？ボーリングの話いいじゃないですか。いや、ただね、ちょっと言っときたいことがあって、山田さん、めちゃめちゃ夢中になってたじゃないですか、はい、横にいた団体様が山寺さんに気づいて、みんな絶対そうだよってこう言ってたんですよ、はい、ただね、山寺さんそんなこともね、つい知らず、いやちょっと今日調子が悪いな、これオイルのせいだよとか言ってね、なんかすごい言い訳ばっかしてましたから。まあ、つい知らずですけどね。あ、そっちか、私の日本語が変でした。つい知らず、つい知らずか、ちょっと意味が分からない。つい知らずでした。ちょっと何言ってるか分からない。すごい、でも見られてましたよ。あ、そうですか。全然いいじゃないですか。そうそうそう、別に悪いことをしてるわけじゃないですからね。まあまあまあ、そうですけどね、ちゃんとボーリングというスポーツをやってるわけですから。ね、やっぱり桑田佳祐さんの曲もね、一位になってるほどですしね、盛り上がってますから ね。ちょっと私もちょっとボーリングもうちょっと頑張ろうと思いました、ね、あれ、ボーリングの話でオープニング終わりですか？え、何ですか？何か面白い話持ってるんですよね。面白い話、また街角で話しかけられてっていう話がない。ないですよ。はあ、何ですか、なんか喋りたそう。いや大丈夫ですよ。ピロリ菌の除菌の薬を1週間飲まなきゃいけないのに1回分なくして延長したって話はもういいですよ。そんでね、あのお腹を壊すかもしれませんってお医者さんに言われてたんだけど、はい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 、お腹を壊さなかったけど常におならがしたい状態の1週間だったって話はいいですよ。やめてください。今日まだ引きずってるんで、あの放送中なんか音が聞こえたらそれはね、聞かなかったことにしてください。皆さん本当にやめてください、ね、これで友達と電話してて今おならしただろうって言われて
分かった、ごめんね。意外とね、今ね、スマホって音はいいんですね。あ、聞こえるんですか。別にいいよ、友達だからと思ってね、ブワッとしながらしたら、お前今おならしただろうって言われて、あの同じスタジオにいる身の私は嫌ですからね、本当に。まあ、あの匂いはね、電波を通しては届かないんで大丈夫だと思いますけ ど、音が聞こえたら皆さん聞かなかったことにしていただきたいと思いますけどね。何の話をしてるんですか、ね、ピロリ菌持ってる方早くね、皆さん除菌した方がいいですよ皆さん気をつけてくださいね。はい、まだ私も検査してませんでしたからね2度目の除菌でなくなったかどうかは分かりませんけれども。さあ、それでは今日のメニュー紹介しましょう。4時台気になるエンタメ情報をチェックします。バズった山寺ございます。今日の芸能ニュースやスポーツなど、あなたが気になったエンタメ情報を今すぐ教えてください。はい、アドレスはベイラインアットマークベイ FM.co.jp BAYLINE アットマークベイ FM.co.jp までお待ちしています。ツイッターの方はね、はい、ハッシュタグベイラインをつけてつぶやいてください。知りました、すいませんさあ、今日の5時台はお子様だな、これでいきたいと思います。今週月曜日にね、成人式ありましたね。まあね、いつもニュースになるじゃないですか。なりますね。成人になったのに成人ね、いつまでも子供だっていう感じの人がいました。今年はもうないだろうっつってスタッフとも言ってたんですよ、うん、はい、こんなタイトルにして大丈夫かったら、はい、ありましたね。やっぱりありましたね。やっぱありますね。いろんなとこでありましたね。なんでなんですかね。ねえ、なんか血が騒ぐというか、なんかあるんですかね。ね、まあまあ、大人になるところなのにね、そういうのね、まあ、風物詩みたいになってますけどね、うん、そういうそんなとこで大人げないこと、まだまだお子様だなと思うことを教えてくださいってことなんですけど、はいはい、でも小さい頃にこんなことをしてたなのお子様だなでも OK ですよ。なるほど、自分がね、大人になって大人げないことでもいいですし、あ、子供だったからこんなことしちゃったんだなっていうね、そんなことでも OK でございます、はい、お子様だなでメッセージお寄せください。そして6時台はこの人、街の面白スポットに新スキボス、街角 DJ しまちゃん登場でございます。今日はどこに行ってるんでしょうか。ゆうきょう、はい、職業おじさんのゆうきょうです。おじさんになっちゃうの。ザおじさん、おじさんになっちゃうの。ザおじさん、よろしくお願いします。うん、今僕がいるところね、はい、気温がね、うん、10度ですよ。10度、10度、まあまあ比較的ちょっと暖かいぐらいな感じ。ああ、そうか、この時期にしては。そうですね。はい。はい、うん。まあでもやっぱりね、あの風も流行ってますから、皆さん気をつけてくださいよ。インフルエンザもね。流行ってる。はい。さあ、ということで5時台、はい、お子様だなということなんですけども。はい。6時台ね、うん、お子様、うん、童心にちょっと帰ってみようかなと思うんですね。うん。で、うん、子供の頃の遊び、今日ね、うん、懐かしの、うん、あれを回してみようかと思います。あれを回す、はい、あれを回すったらもう回すものそうそうないよ。何だろう、ねね、はい、あとだからそれに関して の、うん、マイクもロビンぜひ考えておいてね。あ、もうね、先読みしてね、マイクを趣味にするといったからね。そうそうそう、ね、考えておきます、うん、はい、よろしく。何に挑戦するのか6時です。はい、6時台よろしくお願いします。そして6時台は今日の運勢報告会もございます、はい、今日のあなたはどんな1日だったのか、大吉、吉、凶、大凶の4つのうち自分がどれに当てはまるのか、そのエピソードを教えてください。内容盛りだくさんでお送りします。水曜ザ・ベーライン、この時間は気になるエンタメ情報をお願いします。アドレスはベーラインアットマークベイ FM.co.jp BAYLINE アットマークベイ FM.co.jp までです。ツイッターの方はね、ハッシュタグベーライをつけてつぶやいてください。はい、さあ今日のオープニングなんですけどもね、先日あのこの番組ね、プレゼントもありました、うん、ね、まあ私もあのね、声をやってるということで、現在もう大ヒット公開中の映画シガーラシオンライン、あのね、ここでパーソナリティやった中澤優ちゃんもね、はいはい、お子さんと見に行ったっつって、あら下の子も行ったから3人で初めての映画が山寺さんのでよかったっつってね、こんなに面白い作品でもワン知らなかったっつってね、ワンもあるよって、ワンが最初のやつもあるよって、ワン見てなくても楽しめる、それでも楽しめたっていうね、うん、メッセージもメールもいただきましたけどもね、そのしがらしオンラインのオフィシャルソングでございます。今日リリースのニューシングル、青山テルマ In This Place 二人の絆。青山テルマの In This Place 二人の絆に続いてはリトルグリーンモンスター、こちらも今日リリースのニューアルバムフラワーからリトルグリーンモンスター世界はあなたに笑いかけているでした。水曜ベーライン、この時間今日は第二東京弁護士会所属弁護士法人響から弁護士の西原和俊さんとお電話がつながっています。西原さん、はい、よろしくお願いします。お願いします。さて岡田さん、最近過払い金って言葉よく耳にしますよね。そうですね、ラジオやテレビでよく聞きます。はい、では岡田さん、
平成29年度に支払われた利息返還金、つまり過払い金はどのくらいの金額があると思いますか？そうですね、どのくらいあるんでしょうか。ちょっと難しいですね。はい、日本貸金業協会の直近の集計によると、平成29年度で1603億5000万円と言われています。1600億円ってすごいお金ですね。そうです、1600億って本当大きなお金ですが、それほどの方が過払い金を取り戻している現実があるんです。例えば一人当たり100万円の過払い金があったとしたら、延べ16万人が過払い金の対象となっていて、過払い金を取り戻しているんですよ。あなたも対象かもって聞きますよね。岡田さん、そうなんです、過払い金私にはあるかなと思って、私ども弁護士法人響に問い合わせいただいておりますが、まだ対象の方はいらっしゃるんだなと感じています。なるほど。弁護士法人響ではこれまで4万件もの借金や過払い金のご相談を受けてきました。私に過払い金があったらいいな、そんな気持ちでお問い合わせいただき、調査をしてみると過払い金が発生していたなんていうケースがありますね。どうしようかなと悩んでいたら、まずは弁護士法人響へお電話ください。電話番号は 0120-66-1234、 0120-66-1234 です。過払い金を返してもらってない人ってまだいるんですか？はい、まだいらっしゃると思います。消費者金融だけでなく、クレジットカードによるキャッシングも過払い金がある可能性があるんですよ。そうなんですね。その過払い金ですが、自分にもあるかってどうしたら分かりますか？まずは弁護士法人響にお電話ください。お電話でも過払い金がありそうかどうかお伝えしています。正確な取引内容を覚えていなくても大丈夫ですよ。わかりました。それではそのお問い合わせ先をもう一度教えてください。はい、お問い合わせはフリーダイヤルです。 0120-66-1234、 0120-66-1234、 弁護士法人響まで。お電話は朝の9時から夜の9時まで受け付けています。今日は弁護士法人響から弁護士の西原さんにお話をお聞きしました。西原さん、ありがとうございました。ありがとうございました。 Thanks for listening. This is the Bayline. さあ、4時台はこのコーナー、バズった山寺。たくさんの人の話題に上ることをバズったと言います。そこでこのコーナーでは我々2人の目に留まったエンタメニュースをピックアップしていきます。今日気になったのはこちら。横綱稀勢の里引退。初日から3連敗、秋場所から8連敗となる、横綱稀勢の里は、先ほど両国国技館で引退会見をし、横綱としてのとして皆様の期待に添えないことに悔いは残るが、もうやりきった、私の土俵人生において一片の悔いもございませんと語りました。続いてはこちら。純烈4人で再出発の誓い。友井祐介さんの女性トラブルでの引退を受け、残ったメンバー4人が謝罪会見。予定されていた新曲は見送るものの、4人で再出発することを誓いました。続いてはこちら。 NGT48 劇場公演中止を発表。暴行被害騒動のあった NGT48 は、今日から行われる予定だった劇場公演の中止を発表しました。騒動で体調悪化させているメンバーが多く、公演に必要な16人が確保できないためとしました。ラストはこちら。元ももクロ有安桃花活動再開。昨年1月に桃色クローバー Z を引退した有安桃花さんが1年ぶりに活動を再開することをツイッターで発表。音楽活動や写真活動を通して表現していくことを明かしました。はい、以上です。ロビンさん、はい、いやでも稀勢の里さん、今日朝ニュースで、はい、あの引退って出てきました。まず親方がね、はい、引退しますとおっしゃって、そんで先ほどですね、午後にね、3時何分ですかね、このちょっとこの番組始まるちょっと前ですけどもね、45分ぐらいですね、引退会見を行ったということでございます。涙もねあったということですけれども、今後は、年寄り荒磯として、後進の指導に当たりたいということでございましてね。
みんなもう本当に人気のあるね、日本出身力士、ね、唯一横綱でしたからね、注目してましたもんね。でもね、もう本当に応援して愛される横綱でしたから、だからそれに応えられないとこが食い残るんだけど、でも自分としてはというね、でもやりきったって複雑なあれですよね、言葉が。まあでもあの劇的優勝、怪我をしててたね、本当にみんなが涙した、劇的な優勝、でもあのせいでみたいなとこもね、そうですよね、 あの怪我からなかなか怪我って、アスリートってのはもう相撲さんもそうですけどもね、怪我とのね戦いというか、戦いが大変でございますよ、ね、寂しいですけどね、はい、あ、ロインさんちょっと目に涙を、そんなに稀勢の里とファンでしたっけ。いやでも、そんな相撲詳しくないですけど、詳しくないかい。でもやっぱその 3連敗した後とかのこう表情とか、カメラで抜かれた姿とか見ると、はい、なんかこう葛藤してるんだろうなってこう勝手に解釈して、なんかいろんな気持ちになっちゃいましたね、考えてみるとね、32歳なんですね。あ、そうなんですね、この時32歳と誰くらいだろうと思って、ね、横綱ってやっぱりね、まあ特に稀勢の里はこの風格というかね、これはあるじゃないですか、はいはいはい、貫禄がね、ね、ありますね。そういう意味ではね、32歳ですからね、うん、声優の後輩で32歳だったら、おめえまだ32歳かよおめえよなんていうね、そんな偉そうには言いませんけど、もう 横綱になるともう次が引退ってなっちゃうんですね。そうなんですよ、相撲の世界ってらね、厳しいですね。いやもう一回ちょっとしたから、もう一回行くみたいなことだいやないんじゃできないんだね、できないですもん ねこのままね取り続けたらねみたいなのもあるけどもね、やっぱりね限界まで頑張ったっていうことなんでしょうね。本当にお疲れ様でございました。はい、その他はどうですか。あ、この NGT48 の事件はすごい、その真相に迫りますか。いや真相というか、でも気になるじゃないですか。ネット散々見てんだろ、いろんなの。いやもうめちゃめちゃツイッター見まくりですよ。どれが本当かさっぱりわからないけども ね、しかもメンバーそれぞれツイッターとかもやってるから、みんな発信はできるわけじゃないですか、そのテレビじゃなくても、いろんな意見が飛び交ってるから、わからない、本当にわからない。これはでも本当になんかこう、私もアイドルやってましたけど、そうですね、そういうちょっとこ怖いというかね、思いもしたことありますけど、これはなんかこう、はい、メンバーが誰かが言ったっていうのが、自分が本人の気持ちになったら人間不信になっちゃうなと思って、ね、それが事実であればね、何を信じていいかわからないなって絶対思っちゃうので、もう早く疑心暗鬼になるだろうしね、いろんなことがね、とにかく明らかになる、うやむやにしてはいけないことですね、これはね、一つ、ね、の事件になってるわけですからね、本当です。少しでも早く心の傷が癒えたらいいなって、そう、ね、思います。そういう意味じゃ純烈のね4人、僕は応援しますよ。ああ、本当ですね、本当に5人から4人に。でもいろいろ記事を見てるとね、もちろんその友井さんのやったことは、本当に許されないこと、もう分かれば分かるほどね、とんでもないことだって思いますけど、うん、4人はねそれ気づかなかったわけですし、でも逆にね、4人これをバネに頑張ってほしいって意見がすごくやっぱり世の中多いですよね。そうですよね、うん、そうなんですよ、ここ頑張りどころだなと思って、早く4人による新曲とかね、どんどん出してほしいと僕思いますよ。そうですね、2019年、そうですよ、あなたのね、あなたのやつでこうどんどん出してね、ここから頑張ってほしいと、私は応援したいと思いますよ私も応援したいと思います。あとね、ももクロの有安ちゃんも、はいはい、発表しましたもんね、はい、また音楽活動、写真活動。でも私すごいなと思ったのが、あのももクロの公式で、はい、仕事じゃないお知らせっていうタイトルで、これからのストーリーお互い頑張ろうねって公式で上がってたんですよ、ほうほうほう、それがすごい素敵だなと思って、こういつか真似してやろうといやそういうことじゃないですけど、そういう一言でもやっぱ、なんかこうみんなの気持ちを分かってるんだろうなって思って、すごい素敵な対応だなと思います。そういう一言って大事なんですね。大事ですよ。闇雲になんかつぶやいたりするもんじゃないですね、やっぱりね。本当ですね。今日なんか朝ごはん卵かけご飯食べたとか意味わかんないことつぶやいちゃった。もっと意味、それあなたでしょ、やったんだ、ね、もっと意味のあることつぶやかないとダメですね。お願いしますよ。だから俺はそれを考えて一月以上何もしてないわけですよ、ね、なんかしましょう、何か発信お願いします。山寺さん、ありましたさあ皆さんはどんなエントムニュース気になってるんでしょうか、今すぐ教えてください。はい、アドレスはbayline@bayfm.co.jp bayline@bayfm.co.jp までです。ツイッターの方はね、ぜひハッシュタグベイラインをつけてつぶやいてください。さあそれではここで1曲お届けしたいと思います。昨年連載開始からなんと35年を迎えた北斗の拳、それを記念して豪華7組のアーティストが主題曲などカバーしたオムニバスアルバム北斗の拳 35th Anniversary 伝承がリリースされました。私も一応ね、この北斗のね、この前のというか蒼天の拳の方でやらせていただいておりますので、すごい、北斗の拳にもちょっと関わっておりますので、非常に嬉しく思います。さあその中から1曲いきましょう。やっぱりこの曲かね、 G アルフィー、愛を取り戻せ。ベイ FM
リスナー安全運転宣言。さあ、この時間はリスナーの皆さんからの安全運転宣言メッセージをご紹介します。今日は千葉県市川市のラジオネームたかしーさんよりいただきました。ありがとうございます。自転車の基本的なルールとして歩行者優先があると思いますが、それを忘れているのか知らないのか横暴な自転車が多いですよね。歩行でベルを鳴らして歩行者をどかせたり、横断歩道を渡ろうとする歩行者の進路を遮ったりする自転車が多いです。今一度ネットなどでルールを確認してみてほしいです、ということで、私もね、はい、結構歩いててヒヤッてすることありますもん、こう怖いなって、その運転の仕方ちょっと どうなのって思うことが多いですけどね。まあ、自転車ね、走るかってこうなかなか難しかったりね、まあ、そうですね、するんですけどもね、ちゃんと本当ルール確認しないといけませんし、だからね、もう生身というかあれですから、もう車とぶつかったら被害者にもなって怪我も大きくなるし、でも加害者になることもあるかもしれないという、そうですよ ね状況ですからね、自転車 ね、どんな道であろうと歩行者優先ですので、はい、免許がなくても乗れる自転車なので、皆さん今一度ルールをしっかりと確認していただきたいなと思います。はい、たかしーさんありがとうございました。番組ではリスナーの皆さんからの安全運転宣言メッセージをお待ちしております。メールで安全アットマークベイ FM.co.jp まで、住所氏名年齢ラジオネームも忘れずにお書きください。ベイ FM のホームページ携帯サイトの応募フォームからもメッセージを送ることができます。ベイ FM と千葉シティバスは交通事故ゼロを目指し、これからもリスナーの皆さんを応援していきます。以上、ベイ FM リスナー安全運転宣言でした。Bay FM 78. You are listening to Bazooka Yamadela. Your call Robin Okada's The Bayline.バズーカ山田と岡田ロビン翔子でお送りしているザ・ベイライン。いやー、さっきね、愛を取り戻せてあたたたたたをもっと長くやればよかったなと思って、ね、反省してましたね。あたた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 もっとできたんだけどなね、いや、かっこよかったね。めちゃくちゃかっこよかったですね。オリジナルをはるかを超えちゃったみたいな感じでって皆さん歌がうまい。どなたが歌ね、だからあれね、佐々木さんでその後高見沢さんだろうなめちゃめちゃかっこいいよね。ちなみにあの、ね、原哲夫先、はいはい、あの書いてるね、原哲夫先生と同い年ですから。あ、そうなんですね。そうなんですよ。ということでした。さあ、皆さんからね、気になるエンタメ情報のメッセージが届いておりますので、来てますよ。紹介しようじゃないですか、ロミンさん。はい、ラジオネームマミーマさんからいただきました。先日のシュガーラッシュの鑑賞券当選し年末に届きました。あ、よかった。本当に当たるんだと、とっても驚き嬉しく、息子と一緒にとってもはしゃいで喜びました。先週4歳の息子と早速見てきましたよ。息子も喜んでいましたし、私も楽しく充実した時間を過ごすことができました。ありがとうございました、ということでメッセージいただきました。 ありがたいね。これよかった。家族で見てもね、もちろん楽しいですし、こうどの世代も楽しいですよね。そうですね。あの、先ほど中澤優子ちゃんからね、はいはいはい、しがらし見たよってメール来たって、その前に関根麻里ちゃんからも来てましたからね。あ、そうなんですね。娘と一緒に見たよっていうのね。あ、みんなチェック。歴代ここのね、パーソナリティのお子さんいる方からね、あ、すごい、いただいたということで。ちょっと山寺さん、来週プレゼント出してくださいよ、いっぱい。まだやってるもんね。ちょっと ね終わりましたよ。あのグッズめちゃくちゃ可愛い。なんかひねりとしてこういうじゃないですかお、まね、じゃあ来週プレゼントあるかもしれない。一歩に負けないようにね、期待していいですか。わかりました、期待してくださいお願いします。こちらね、プリンアラモードさんからいただきました。気になるエンタメニュース、ありがとうございます。高橋秀樹さんと、高橋真麻さん親子が、はいはい、サンドウィッチマンが所属する芸能事務所グレープカンパニーに揃って移籍することを発表しました。そうなんですか。そうなの、知らなかった。はあ、これまで取締役として2人の面倒を見てきた奥さんに好きなことができる時間を少しプレゼントしようということになりましたと移籍の理由を明らかにしました。へえ、そうか、だから個人事務所というかだったんですね。なるほど。2月1日からということでチェックしましたが、まだ事務所のホームページに載ってません。それにしても数ある事務所の中でサンドウィッチマンの事務所というのは意外でした。確かに、あれ2人揃って、すごいですね。すごいですね。ね、なかなか難しさ、実は、ね、でもグレープカンパニーも ねサンドウィッチマンだけじゃなくてね、はいはい、あの人とかこの人とかあの人とか、ね、今絶対知ってる顔してましたよね。知ってんだよ、知ってるよ、グレープお世話になってっから俺本当ですか。言うからその後輩ってことなんですね、事務所的にはね。あ、そういうことになるんですか。やっぱ入った順え
ね、え芸能界のキャリアが全然違うからですよ ね、 そですよね。一回シャレで言うんじゃん一回シャレで言う、よろしくお願いします。長野さんのね、長野さんの、はい、長野さんの後輩なんですみたいなことを言うわけでしょ一応ね、それ私面白いな、長野さんの後輩になりますからとかって言う、渋い言うわけでしょ。渋いな。そっか、事務所の遺跡ね、環境がだからガラって変わりますよね。サンドイッチマンはもうね、本当に同じ宮城でね仲良くさせてもらってますけど、はい、どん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 もう今 CM とかもめちゃくちゃ出てますよね。すごいじゃないですか、好感度抜群ね。松岡舞と一緒に出たりとかしてね、なんとか入れて漏れねえ、漏れねえからちょっと生まっちゃったけどね、興奮しちゃって、宮城出身だからねありがとうございます。ありがとうございます。びっくりした。じゃあ続いてラジオネームチャーリーは14番さんからいただきました。私の最近気になっていることは、息子がここ1ヶ月ぐらいでドハマりしたシンカリオンで聞き覚えのある声、そう、山ちゃんの声を聞いたことです。お、先週土曜日の放送で出てきた東スバルの声、はい、お、聞いたことあると思い、エンドロールで確認したらやっぱり山寺さん、はい、山ちゃんでした、はい、我が家は毎日朝と夜息子が録画したアンパンマンかシンカリオンを見ているので本当に毎日お世話になっています。これからもよろしくお願いします。ありがとうございます。あとゴンスケさんも土曜日に放送したアニメシンカリオン見ましたよって、はい、山寺さんが演じてる司令長が、司令長だっけ司令長が、うんうん、スイカペンギンに心の声ダダ漏れするシーンがインパクト大でしたって、うん、あ、そうなのよ、来てます来てます。みんなに見せる顔と自分の鉄道オタクの、ね、あ、二面性がある、二面性があるという役でね、やっと出させていただいて、もともとシンカリオンの、はい、アニメになる前に、うん、そのイメージソング的なやつを歌わせていただいたんですよ。あ、山寺さんが、ね、で、アニメになった時はもちろん違う主題歌とかあるんですけども僕だからそのアニメになる前のまだいろいろね、まあ、できる前になぜか歌うだけチェンシンカリオンシンカリオンっていうね、生声、生声、あら、そうなんですね。これ歌がね、意外と一部で評判良くてですね一部って何ですか、うん、で、そのアニメの方のシンカリオンでも、はい、じゃあ使おうじゃねえかっつんで時々使っていただいたみたいなんですよ。それでね、山さんの歌うシンカリオン、チェンジシンカリオンにハマってますよ、うん、子供がとかっていろんなところから言われるようになって、その声もあって、あ、そうなんですね、出させていただいてね。チャーリーは14番さん、朝も夜も山寺さん、今も聞いてますかね。ありがとうございます。本当ね、街を歩いてるとずっと山寺さんの声するんですよね。そうでもないよ、間違ってんだよ、本当に。誰かと間違ってんだ誰と間違ってんのか。じゃあ続いてお願いします。はい、こちら行きましょうかね。開花のつぼみさんからいただきました、ありがとうございます。私が今週気になったのはゆるキャラ観光大使解任のニュースです。うん、過激ゆるキャラとして話題になっているのが高知県須崎市の、自称観光大使だったコツメカワウソのキャラクター、チータン。そんなチータンが投稿する動画やツイッターには草刈り機を振り回したり車を横倒しにしたりとかなり過激なものが目立ち、危険すぎるゆるキャラと話題に。須崎市はもともと公式の人気キャラクター新庄くんがいるのですが、どちらも同じデザイナーさんが作成した全く同じカワウソのキャラクターということもあり、市は須崎の PR になるならと観光大使としての活動を黙認されていたようです。ですがチータンと新庄くんの2機並べてみると正直ほとんど見分けがつきません。そんなわけでチータンの過激な投稿を見た方々から市のキャラクターがあんなことしていいのかという苦情が新庄君と須崎氏に殺到してしまい、チータンは観光大使の職を解かれてしまった。そうだったんですね。いろいろあるんだね。チータン、確かになんか私もいろんな映像見たことあるんですけど、見た目同じでそれチータンとしてやってたけど、新庄君は残ってるわけでしょ、うん、ちゃんと公式のやつは。そっか、うん、だからチータンだけいなくなったって。チータンかわいそう。でもこのことでまた話題になるというね。あ、みんながね、注目するから。これね、別に炎上あれじゃないですけどもね、これでこれ海みたいに検索する人いるから、今もうすぐ、すぐしちゃった。チータンちょっとあれしちゃった、置いたしちゃったけど、新庄君の人気がね、これ上がるかもしれないですよね。なるほど、うん、そんなゆるキャラなことを落語にしたね、篠介師匠のこの間見てきて感動したっていう話も付け加えておきましょう。あ、そうなの。どこに見に行ったんですか。見に行きました。銀座6の下にね、能楽堂があるんですよね。すごいね、銀座のど真ん中に。僕初めて行きましたのびっくりした。そうなんです、ね、あんなおしゃれなショップ、あんたりしかにね、すごい完全の能楽堂ってすごいものがあるんですよ。そこで落語会ね、銀座モーデというのを拝見しました。感動したな、はいということでございます。はい、はい、さあ皆さんも気になるエンタメニュースは何でしょうか。ぜひ教えていただきたいと思います。初メールも大歓迎です。アドレスはbayline@bayfm.co.jp bayline@bayfm.co.jp までお待ちしています。ツイッターの方はね、ハッシュタグベイラインをつけてつぶやいてください。 The Bayline
Bay FM 78. You are listening to Bazooka Yamadela. Show called Robin Okada's The Bayline.バズーカ山田と岡田ロビン翔子でお送りしているザ・ベイライン。さあ気になるエンタメ情報皆さんからいただいておりますのでここでも紹介しましょう。はい、ラジオネームウォコニャンさんからいただきました。ありがとうございます。僕が今週気になった芸能ニュースはあのアリアナグランデさんがポケモンのイーブイのタトゥーを入れたことです。ほう、大のポケモン好きで知られる彼女ですが、そのタトゥーを入れるなんてよっぽどですよね。うん、任天堂スイッチで15時間以上ポケモンを遊んだりと同じポケモン好きから見ても目を見張る好き加減、うん、もしかしてピカチュウのタトゥーも入れる予定でしょうか。彼女の今後が楽しみです。そう、今アリアナグランデがすごくないですか。あの検索したらすぐ出てきたんですけど、うん、腕にね結構はっきりくっきり割と大きめに。あ、そうですか。そう、じゃあいつか私がねいくつかやってますから、うん、劇場用のポケモン、人間じゃないポケモンの方もやってますから。いや可能性ありますよね。ミュウとか入れてくんねえかな。ミュウ大好き私も。ミュウなねえ、うん、そのうちどこかに言っといて。いやどうやって伝えるんですか。あの日本初のキャラクターのタトゥーを入れるのが今回2回目らしくて、はい、あの2018年には千と千尋の神隠しの千尋も入れたらしいんですよ。昨年ですか。はい、昨年。はら、だから徐々に増えるかもしれない。山寺さんがやってるキャラクターも出るかもしれない。いや確率低いなでも EV 選ぶんですね。 EV なんですね、うん、なるほど、はい、はい。続いてこちら行きましょうかね。はい、ラッキーメガネさんからいただいております。ありがとうございます。NHK の E テレで狂気テレビで1970年から90年にかけて放送されていたできるかなに出演していたのっぽさん、高見のっぽさんとゴン太くんが登場するスペシャル動画が15日に NHK のサイトと YouTube にて公開されました。1月に放送開始の週末の新ドラマ3本を紹介する NHK の週末ドラマ面白くできるかなという企画で制作され、ゾンビの格好をしたり特撮ヒーロー姿になったりと様々な姿をしたのっぽさんやゴン太くんが見ることができます。いうことでのっぽさん、のっぽさん84歳だそうですよ。え、高見さん、いや僕昔あのお仕事一緒にさせていただいたことあるんですけども、はい、これずいぶん前なので、え、84歳ですよ。もうそうなんだ。だって僕も小さい時からやってらした私も小さい時からちょっと大げさかもしれませんけど、私も見てましたよ。ねえすごそうそうそう、え、大好きだった。もう夢中になって見てました。いやもう分かりました、もう分かりましたどっから出てるのかすごい。じゃあ続いてラジオネームピンボーイズさんからいただきました。ありがとうございます。先週お二人がボーリングの話で盛り上がっていましたが、オリラジの藤森さんもボウリングが得意という話をしていて、だいたい150以上でハイスコアは241と言っていました、うんうん、お二人のハイスコアはいくつですか。できてますよ。藤森さん得意なんですね。あ、かっこいいんだろうな。ボウリング投げてる慎吾くん、慎吾さん、あらすごい。150以上ってなかなか、まあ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 、マイボールだったらねマイボール持ってたらそのぐらいいくんじゃないですか。何ですか。僕もだいたいこの間はちょっと低かったですけど、そのぐらいいきますよ。いやこの間150いってました。150は大抵いきますよ。なんかオイルのせいにしてませんでした。そうハイスコアいくら210いくつとか20、40まで。だってマイボールマイシューズでしょ藤森くん多分ね。いや分かんないです、書いてないですけどね。分かんないけど大抵そうだもんね。でもやっぱ男の人の方がちょっと有利ですよね。その力があるじゃないですか。重いボールも持ってるし、まあね、うん、そうずるいなと思って。いやだからマイボールはだって親指のあの穴のところにあのゴムとかついてるんでしょ、引っかかるようになってるね。あ、そういい感じに。あれがあるかないかで全然違うんでしょ。だってあなた持ってたことあるんでしょ、はい、マイボール。持ってました持ってました、ね、作って自分の指のサイズを、うん、そう持ち歩いてくださいよ。そうだ、いやいや、ね、みんなで行きましょうよ。常に持ってたらおかしくないですか。常に持ってた筋トレにもなるじゃないですか。まあまあ結構だいぶ重いですよね。あれ引っかかると吹っこぼれて投げられるんでしょ。違うんですか。僕やったことないんで分かんないんですよ。いやそこまでね、俺ハウスボールのストレートで200以上出したことあるんですから。 ものすごい昔の話ですけどねそうなんですね。ちょっとねまたちょっとちゃんと上手になったら報告したいなと思います。はい、はい、こちらはですね、はい、ロビタさんからいただいておりますね。女優の市原悦子さんが亡くなられたことがなるニュースです。映画やドラマはもちろん漫画日本昔話、君の名はの市原おばあちゃんの声が印象に残ってます。ご冥福をお祈りいたしますという、ね、大きなニュースになりましたけどね。市原悦子さん、
ねえ、日本昔話ね、はい、そうですよ。だから時田不二雄さんと二人でやられたんですよね。うん、ね、あなたあんまりの、ね、見てなかったかもしれないですよね。リアル、そうですね、リアルタイムではね、ちゃんとは見れてないんですけど、見てましたからね。僕は時田さんのなんバンライバーさんみたいなことをね、うん、やってましたけどね。石原悦子さん、あの朗読のお仕事でね、はい、ご一緒はしてませんけれども、同じシリーズで出させていただいたりして、山寺さんと、やっぱりお手本になる方ですよね。印象的なだけ個性的です。あのこの表現力というか、そういうものってのはね、はい、本当に僕も影響されておりますんで、はい、ご冥福をお祈りしたいと思います。はい、はい、じゃあ続いてもう一個いきますか。はい、はい、ラジオネームデストロイヤーさんからいただきました。ありがとうございます。事前に流れる番組の宣伝では明るいニュースに注目と言っていましたが、今週は明るいニュースが少ないですよね。うん、そんな中で見つけたのは、今年の夏に行われるサマソニでレッドホットチリペッパーズがヘッドライナーとして登場することが今日発表されました。ほうほうほう、そうですね、すごい。サマソニは8年ぶりの出演だそうです。うん、今年の夏は暑くなりそうですねって。そうか、今日発表になったんですね。はい、そうですね。サマソニ、私、去年ね、初めてサマソニに行けて、やっぱ音楽こう生で見るのは素敵だなと思いましたけど、はい、今年も行きたいな、生で見てみたい、ね、しかもレッチリということですから。私同じカリフォルニア出身ですからね。ちょっと言わなかったね、同じと言い出した時に一体何を言い出すやらロビンと思いましたけれども、カリフォルニア出身、なんとレッチリと共通と見つけた、はい、そう、唯一の共通カリフォルニア州出身ということですか。そうです、そうです。ロスエンジェルス Yes, I'm Los Angeles だからね。じゃあレッチリは昔からやっぱり口ずさんでたわけですよね。注目してたよね。1曲お願いします。 Little Chili Peppers グループ名ちょっとね、すみません、曲がパッと出てこない。山田さんはよく聞かれたりするんですか。僕もレッチファンとしてね。いや、今歌いません。そうね、ずるくないですか。私にだけやらせた、今は。今歌いません。恐ろしい。ちょっとね、はい、注目したいなと思います。ライスさんからいただいております、はい、平成の終わりが着実に近づいてきていますが、うん、週刊ポストが選んだ平成最強女子アナベスト3というのがね、ここにね、示されておりますけどね。平成30年で来るからなかなかこれ難しいですよね。確かに。ロビンさんね、最近の数年しか知らないでしょうからね。いやいや、わかりますよ。第3位、田丸美鈴さん。うん、美鈴さん、田丸さんね。うん、2位は高島彩さん。ああ、はい、そして第1位は誰なんでしょう。ドルルル、小宮悦子さん。平成というのでもう少し最近の女子アナがランキングされるかと思いましたが、うんうんうん、平成も30年あることを実感する顔ぶれでした。2人のお気に入りの女子アナは誰ですかと。あ、悩ましいですね。皆さんね、もう美しいし、皆さん美しいし、皆さんですね、全員ですね日本中にいる全員の女子アナが美しいというふうにあの人断言しましたね。本当上げ足取るよね、本当に。まあまあまあ、そうですよね。加藤パンさん、加藤パンさん好きですね。うん、お加藤愛子さんですか。はい、ほんほんほん、なんかこう、うん、上手ですよね。上手ですよね。あ、加藤さん褒められましたよ。岡田美翔子に上手ですって褒められました。よかったですね。届いてますか。私が言ってもね、全然喜ばしくないと思うんですけど、すごい進行もそうですけど、いじられた時の返し方が上品にパッて一言で返すなと思って、ほうほうほう、素敵だなって思います。なるほど、うん、でも皆さんね、あれですよね、女子アナっていう感じからもうね、フリーになられてキャスターというね感じになってらっしゃる方だったですよね。高島さんも今やってらっしゃいますしね、うん、はい、ありがとうございます。さあ、この後ご時代は変わりますよ。お子様だな、これでいきたいと思います、うん、大人になるはずの儀式の成人式ですが、そこでやらかしちゃったとかね、まだまだお子様たちのニュースいろいろありました。あなたがお子様だなと思うこと、それからね、あの頃子供だったからな、うん、うん、しょうがねえや、こんなことやっちゃった、子供だったからみたいなのでも、はい、両 OK でございます。両 OK です。お子様だなでメッセージどんどんお寄せください。初めての方も OK。 はい、アドレスはbayline@bayfm.co.jp までメッセージお待ちしています。ツイッターの方はハッシュタグベイラインをつけてつぶやいてください。Bay FM 78. You are listening to Bazooka Yamadela. Shoko Robin Okada's The Bayline.時刻は午後5時を回りました。ベイ FM から生放送でお送りしております。バズーカ山寺と岡田ロビン翔子のザ・ベイライン。はい、今日のご時代はですね、うん、お子様だな、これでいきたいと思います。なるほど。
成人式で流したね、子供じみた新成人のニュースというのは必ずありますけれどもありますね。大人になったらずらに大人げない、それから子供の頃ってなんでこんなことが楽しかったんだろうなど、そんなお子様だなエピソードということでございます。はい、皆さんメッセージはベイラインアットマークベイ FM.co.jp BAYLINE アットマークベイ FM.co.jp までお待ちしています。はい、さあ、じゃあ紹介していきましょう。はい、ラジオネームキッチンタイマーさんからいただきました。ありがとうございます。怖い話を聞いたり見たりした日の夜、お風呂で洗った髪の毛や顔をシャワーで流すときに目を閉じると、目を開けたときに背後に何かがいるんじゃないかと思い、怖くて目を閉じることができません。開けることかな、目を開けることができません。息子たちに言うと、50になるおばちゃんが何言ってんの、母ちゃん見たお化けの方がびっくりして逃げるわとバカにされてしまいます。いや、閉じることでいいじゃないですか。閉じることか、そっかそっか。閉じると一回開けなきゃいけないから、ずっと開けたまんまにしとくってことですよ。なるほどね。一回閉じちゃうと開けなかったら大変ですからね、ずっと。そうかそう。いや、でもめちゃくちゃわかる。私も怖い話本当にダメなんですよ。はい、あのコナンとかの、まあ、そのはね、あのやりなず言った方がね、好感とかね。なんでですか、なんでそれを狙っているんですか。違うんですか。違います、違います。あのコナンとかの犯人が出るときに、あの影が出るじゃないですか。もうあれだけで無理なんですよ、私。もうあれを見るだけで怖くて、コナンの犯人の影、影もうなんかあのシーンだけで、じゃあホラーとかサスペンス的なものってのはどうなんですか。本当に一回も見たことないんですよ。本当ですか。本当にダメで、ほうほうほう。なんか小学校の時にみんなでこう見る時間があったんですよ、はい、その時に本当に私も泣きまくって、先生にめちゃめちゃ迷惑をかけるぐらい避けて通った。じゃあ夏にね、まあ、夏じゃなくてもいいですから、怖い話特集っていうのね、本当に嫌ですね。一回ちょっとやってみて。本当にダメ。でもああいうのってさ、サスペンスある、音楽が大きいよね。音楽、視覚的なものより音楽のが怖いんじゃないかって思うときありますよね。恐怖心を煽られますよね。だから、ずっとの怖いホラーの後ろにずっと焦点のテーマ流したらほぼ怖くないはずですよ。そう思うとその BGM 大事ですね。大事ですよ。だってこの番組だってずっと怖いのかけててみ、怖くなるから。いや、当たり前のことを言ったよ。当たり前ラジオだからね。いや、でも分かるな、キッチンタイマーさん。はい、続いてこちら行きましょう、パパ猫さんからいただきました。ありがとうございます。お子様だな。子供の頃テレビアニメのサザエさん家族で見てました、この方47歳の方ですが、うん、オープニングで猫のタマが腰振りするシーンを見て、あのなんか、ね、みかんの間からこう出てきてこう、はいはいはい、キュッキュッってこう、ね、横に腰を振る、うんうん、ダンスしてるようなね、あれですかね。実際に猫が腰振りをすると、そういう風に腰を振ると信じていました。で、家の猫に本当に腰振りをするかどうかちょっかい出してたら止めてた。何するのよとばかりに引っかかれました。それとエンディングでサザエさんの家族全員で一斉に家に入ると、家がゴムのように左右に揺れて、ありますね、最後にちゃんと収まるというのも信じてました。でやったんですかね、みんなで入ってみようってね。どうやって信じようが、どういうふうに家がボヨンボヨンとかベッバッとこうなるっていうね。確かにずっと見たね、そういう家があると思ったんでしょう。ん、猫にちょっかい出すのでも可愛いです ね、これやれってね。いや、中にはいるかもしれないですよ。でもありそうですよね、今なんかいろんな猫がいるからね。山田さんちの猫はどうですか。うちの猫はまだやらないですね。まだやらない、まだやらないですけどもね。一番可愛い仕草なんですか、山田さんちの猫。一番可愛い仕草はそうですね、やっぱり伸びをする感じですかね、あとケツを舐めるポーズね。それを写真をデザインしたものが UTME で、私のね、エアクロス10周年で出品されております。宣伝された、お願いします。いろんなもの作れますからね。じゃあ続いてラジオネーム川口のもっこりはんさんからいただきました。男性の方ですね、私いまだにエレベーターや信号の押しボタンを連打してしまいます、うん、はあ、はあはあはあ。子供の頃は連打すれば早く変わると信じていましたが、うん、そんなことないと分かってる今も気がつくと連打してしまいます、うん、あーね、なんでですかね。あれは日本人だけだっていう風なねことをなんか言ってるのを見たことありますけど、本当かどうかはありませんよ、調査してませんから。でもなんかこうやっちゃいますよね、急いでやっちゃうってね。まあでもたまにね、あの中で押すボタンはね、あの2回押すとその回のやつがね解除されるっていうのもありますからね。わかる、連打するとね。あれやった瞬間大人だなって思いません、その知識がある私っていう。ああなるほどね。そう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 。でもやってもあのそういう機能のついてないエレベーターの場合ね、ただ恥をかくことになりますからね。ちょっとね、後ろからの何やってんだみたいなことになりますからね。視線が気になりますよね、うん、あと全部つけてそれ一回一回消していくって絶対迷惑だからやめましょうね。やめてください、本当に迷惑ですから。それは絶対ダメ、無駄なエネルギーを使うと人の迷惑になること言っちゃダメですよ。ダメですよ、言っちゃダメです、ダメですね。続いてこちら、
コブコンさんからいただきました。ありがとうございます。45歳の男性です。ありがとうございます。今日嫁っ子ちゃんと奥さんとお寿司を食べに行ったんですが、自分はわさびが苦手なんです。あら、ね、唐辛子の辛さ、これは大好きで結構辛くても食べられるんですが、わさびの辛さがダメ。違いますものね。下の奥なのか手前かの違いかな、なんかそんなのあったと思いますけどもね。違うんですよ、辛さがね、やっぱ全然方向性が。なので注文するときはお寿司サビ抜きでお願いしてるんですが、うん、当然嫁は知っているので平然とした顔ですが、しかし隣の方からぐさっと来る視線がやっぱりお子様なんですかね。さあ、サビ抜き、ね、47歳の男性ですから、サビ抜きでっていうと、サビ抜きだとみたいなことを言われ周りのお客さんから、別にそんな勝手ですから ね、まあ、ね、自分が美味しく食べるのが一番ですから。そうなんですよ、握ってくれるお寿司屋さんだってね、無理してね、そんな美味しく食べてほしい。そうですよ ね、 ね、 ね、それが逆だったらね。確かに、いやいや僕らネタいらないんですよ、もう魚嫌いなんで、わさびだけご飯に抜けてくださいって言ったら、なんだとこの野郎ってなるけど、それはね、そうじゃないですから、サビ抜けは何の問題もないですよ。あとご飯抜きとかもね、でも今ダイエットしてんで、わさびとネタだけでお願いします。私もおつまみっていうね、あ、ごめんなさい、なんですか、サビ抜き派でしたけど、はい、いや、わさびの美味しさに気がついたらもう人生変わりましたよ。え、なんすか、なんすか。いや、わさび聞いてない話だ。だってわさびが苦手だ。わさびダメだったんですけど。ダメだったんですか。いや、なんかこうちょっとずつ挑戦していったんですよ、少しずつ。ほうほう。じゃあ、ある日突然、あれ、うん、なんだろうこの快感みたいな、鼻にツンってくるか来ないかのこう瀬戸際を自分で試すっていう。じゃあ今はノーマルで大丈夫。今大丈夫、しかもちょっと多いぐらいで大丈夫。多いぐらいが好き。お肉とかにもわさびつけて食べたりする。コブコンさん45歳の方ですけどね、あの小娘がそう言ってますんで、どうですか、やってますか、45歳今からちょっとずつで。いや、本当でも絶対楽しいと思う。いや、本当にダメな人は、ね、やめた方がいいですからね。ダメか、ダメか。アレルギーとかもいろいろありますしね。まあ、そうか、そうか。うん、この人は苦手ということですけどもね。確かに。あ、今ハマってるんで、わさびだけいけない。わさび買ってきて。いや、ダメダメ。生はダメ。じゃあ続いて。生はダメ。そのまんまダメ。ラジオネーム、カサトさんからいただきました。ありがとうございます。自分が大人っぽくなく子供だなと思い知らされるのが自分の書く字です。うんうんうん、人からもらう手紙やメモ書きなどを見ると綺麗な字だったり、すると なんと自分が書く字がガキっぽくて汚いと感じます。はあはあはあ。スマホやパソコンを使用する機会が増え、手紙など文字を書く機会が減り、はあ、進歩ができません、うん、山寺さんは字綺麗そうですよね。いやロビンちゃんは可愛い文字書きそうって言って。あ、なるほどね。あ、字ね、確かに達筆な人を見るとすごいな。なるほどな、この人はあーって思うのもあれば、っていうのね、いる、意外っていうのもありますもんね。でも結構人柄出ません、字に出るのかな。出ません。そんなこと言ったら字が苦手だって言ってる人の立場がないじゃないですか。あ、そうか、人柄はとってもいい。違う本当にいい人なんだけど字だけクソ下手っていう人もいるかもしれないじゃないですか。その人たちを違う、ディスってんのか。違う、ほら、じゃ優しさが出るっていうかね、こう、うん、あの、そうだね、あの乱暴に書くのと下手は違うと思う。そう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 。下手でも丁寧に書いてる人は好感持てるってありますよね。味がある。でも急いでる時とかはさ、うん、ね、銀行行ってさ、はい、先にあのカードを取ってしまってね、うん、ね、あ、早くしない、自分の分来るかもしれないっていう時に、うん、あ、急いでね、書く時の汚いこと汚いことしかもボールペンのビロビロ音がこれついてるからさ、うまく書けなくて、すいません、ね、ここは読めないんで書き直してくださいって言われたことあるもん俺。反抗して書き直してください、すいません汚すぎて。それは僕は一生懸命ゆっくり書けばそれなりに綺麗ですよ。本当ですか。自信ありますよ。よし、じゃあ文字対決しようじゃないですか。いや、私本当に、ねね、私めちゃくちゃ丸文字。なんて書けばいいですか。なんて書けばいい。私めちゃくちゃ丸文字なんですよ。ん、丸文字なの。じゃあ岡田ロビン翔子という。あ、わかりました、ね、あなたはそれ書き慣れてるから、まあまあまあ、有利じゃないですか。じゃあ俺も岡田ロビン翔子と書いて。あ、本当ですか。後で見てもらいます。わかりました、書きましょう。ツイッターに上げて。わかりました。何なの。さあ皆さん、まだまだお子様だなメッセージお待ちしております。子供、はい、大人げないことね、それから子供だったからこんなことしちゃったななんてこと、どちらでも OK でございます。はい、アドレスはベイラインアットマークベイ FM.co.jp BAYLINE アットマークベイ FM.co.jp までお待ちしています。さあ、それではここでこの時間のテーマにちなんで2曲続けてお届けしましょう。まずはね、このイントロでお分かりの通り、うん、どんな大人になっても僕らはアトムの子供さという歌詞でおなじみの名曲です。山下達郎、アトムの子。さあ、
引き続きお子様だな、あなたの周りの大人げない人、子供の頃ってなんでこんなことが楽しかったんだろう、お子様だなと思うことを教えてください、はい、アドレスはベイラインアットマークベイ FM.co.jp BAYLINE@BAYFM.co.jp までお待ちしています。ということでお送りしたのは山下達郎アトムの子でした。さあ変わってはスローラブ、子供のように無邪気になればという歌詞が印象的な宮内和幸国岡真由美によるユニットアイスのナンバーです。1994年の作品です。お送りしましょう、アイススローラブ。アイスのメンバーで音楽プロデューサーとして、もう名を馳せた宮内和幸さんは2007年43歳の若さでお亡くなりになったんですね、でもアイスはですね、今月26日に、横浜ベイホールでサポートメンバーを入れた形で25周年のアニバーサリーライブを行うということです。お送りしたのはアイススローラブでした。FM 78. You are listening to Bazooka Yamadela, Shoko Robin Okada's The Bayline.バズーカ山田と岡田ロビン翔子でお送りしているザ・ベイライン、はい、先ほどね、はい、どっちの字が上手かっていうのでツイッターの方ですか、はい、まあ、ザ・ベイラインの ね、公式の方で、載せましたよ。ちょっと2人で大きさが違ったのでね、同じ大きさを揃えるべきでしたね。いやでもね、ちょっと比較でこう出してますけどね、大きい方が僕と小さい方がロビンさん。今のところエルガーさん、山寺さんの方がうまい気がするとかね。あ、そんな程度の差か。そう、意外とね。そうなんですよね、まあ、あとは自分の名前だからね。まあ私はね、なんかあれだね、ロビンでもこう岡田ロビン翔子みたいな、私なんかこうね、俺岡田ロビン翔子でちょっとちっちゃくなっちゃう、右上がりにしすぎたな。難しいねこれね、癖がちょっとついちゃったな。山田さん結構何回も書いてましたよね。うん、なんであなたの名前俺何回も書かなきゃいけないと思いましたけどね。皆さんね、よかったらザ・ベイライのツイッターね、見ていただきたいなと、ま、どうでもいいことかもしれませんけどもね。ちょっとやってみましたということです。字ってなんか恥ずかしいな。さあね、お子様だなということで皆さんが伺ってますけど、ロビンさんはどうですか。私ですか、うん、もうね、ありすぎて、ありすぎて、あれですけど、じゃあいいです。いや聞いてください、私結構イラッとするとすっごい顔に出ちゃうんですよ。ほー、それがそうなんですか。すっごい子供だなと思って、ほうほうほう、なんか私がもう大人の人って、うん、自分の感情をちゃんとコントロールできる人が大人だなと思うんですよ。そうですね、そう、僕も大人って何ってすごい考えたことあるんですよ、はい、どうですか、どこ何に行き着きました。いやだ、自分の感情をコントロールできるか、効果が大人、まあ、世間でよく言うところのね。本当にそう思うんですよ。いろんな方からいろんなことを言われるじゃないですか、うんうんうん、でもちろん全部自分のためなんですけど、うんうん、なんかこう何かね、何かね、結構イラというかこう、うんってなっちゃう時もあって、そういう時にね、自分子供だなと思って、こう、うん、心をもっと穏やかに、器を広い人になりたいなって。ね、あ、なるほど、うん。でもそんなにムキになるタイプには見えませんけどね。あ、そうですね。顔には出すけど、一瞬出すだけなのね。一瞬出すだけでグッとこらえるんですけど、でもお姉ちゃんとか、まあ、私の周りにいるメンバーの子とか、常に一緒にいる子はそのちょっとした顔が分かっちゃうので、うん、そうそうそう、最近は多分バレてないと思うんですけど。なるほどね。僕はね、すぐムキになってしまう。どうでもいいけど、どうでもいいんですけど、ちょっと自分のこだわってるものとか、はいはいはい、すごい譲れないなと思うとね、ついムキになってる自分がいてね、あーと思って。だって生放送中も結構ありますもんね。山田武器にあったこと、かつてね、昔、まあまあ、番組タイトルちょっと違いますけど、はい、この BFM で喋らせていただいてて、井川恵美さんという方とですね、うん、はい、顔真似をバトルをやってね、皆さんに投票してもらった時に、毎週ですね、僕は自信あるわけですよ。ものすごい苦労してやって、まあまあ、負けた時に本気でその後落ち込むというかですね、若干やる気がなくなるっていうのね、本当に井川さんの気持ちになったらもう最悪ですよ。一生懸命やって、本当になんでだよみたいな、やだ、なんで俺負けんだよみたいな、それを仕事でも出してしまうというね。あ、だからまあそう、勝負ごとにはもう本気ってことですよね。だから前それからね、かつてね、
ある芝居の打ち上げに行ってカラオケやろうってことになって、はい、いや俺嫌だよって言ったんだけど、みんなでカラオケ行って、はいはいはい、じゃあ山下さんせっかくモノマネやってよなんつって、うん、座長以外は全部年下だ、ほとんどみんな後輩なんですよ。なるほど。その中で俺がじゃあしょうがないなやっちゃうって、うん、会心のモノマネをやったら、はい、一番でブッと切られて、次誰ってなった時にはぁっつって俺怖い。すごい昔ですよ。昔20年ぐらい前の話ですよ。そうなんです。でもはーっつって今でもね覚えてますからね。はーっつって帰ったことあるもんね。本当ですか。やばい。あのすねるね、あのそれを方言ではむつけるって言うんですよ。あ、山田さんむつけたんだ。気分を返してね、はい、ね、すねてしまうことをむつける、むつけの山寺っていう小さい。あだ名、あだ名になっちゃったんです。へんってなっちゃうってね。じゃあその後反省したんですか。もちろんですよ。帰った後。はい、もちろん反省しました。本当かな。はい、いいですね。さあ皆さんからのメッセージ紹介しましょう。はい、ラジオネームこの方ミナポンからいただきました。ありがとうございます。お子様だなと思うのは、私がまだ子供の頃、賞味期限が切れた食べ物は爆発すると思っていました。どんなものでも本当に、うん、当たり前ですが、うん、これまで一度も爆発をしたことがないので、うん、すごいなと感じていた時期がありました。物によってはものすごく発酵が進んでね、パーンといくやつあるかもしれませんよ、ね、確かにね、うん、思い込みあるよね。確かに確かに。私 でも卵あれ賞味期限、はい、切れたら食べちゃダメと思ったんですけど、生じゃなかったら大丈夫なんですよね、はい、まあこういう放送で言うの、あ、まあまあまあでもね、僕かか、まあ、あ、そうですよ、だいぶ大丈夫ですよ、ね、だいぶ大丈夫なんですよね、まあ、確率的でも匂いとかしたら絶対やめてもいいです。あ、まあ、自分のあれはものすごい確率でもしかして菌が入ってたら時のための賞味期限なんですよね、保険としてね。そうなんですよ。でもほとんどの 99.9% とかはまずまあだいぶ大丈夫、大丈夫、だいぶ大丈夫です。それも美味しくなる場合もありますから、ね、なんか聞きました。白身なんかそれより美味しくなって、お菓子屋さんでメレンゲあの人もだいぶ立ったやつを使うっていうふうに伺ってますよ、はいはいはい、っていうふうに伺ってます伺ってます。はい、ヒデアキングさんからいただいております。ありがとうございます、はい、この方は39歳の男性ですね、うん、私がお子様だったなと思うほどですが、小学校時代のことです。小学校好きな子のリコーダーをこっそり舐めていたことです。本当によくね、あのエピソード的ななんかね、これ作り話であんのかなと思ったけどね、本当実際に今そんな時代を経て今はまともな人間になっていると自負しております。あくまでも自分で思ってるだけですからね、ちなみにリコーダーの持ち主とは小学校時代両思いになれました。あらその子は知らなかったんじゃないの、あなたがリコーダーを舐められてること。その事実知ってるのかな。知ってたらね、なんかねよく漫画とかでさ見たことあるけど、うん、本当に舐められてた、ね、ちょっとどうしよう、どうですかこれね、あれいつもと違う匂いがするとかなるんですかね。やだ、うん、そっか、その時はそれが嬉しかったのかな。いや嬉しかない、知らなかったんじゃないですか。ちょっと分かりませんけれどもねいい、そういった良い子は真似しないようにしてくださいね。なんかいいですね、甘酸っぱいですね。甘酸っぱいですか、リコーダー舐めた話ですよじゃあ続いてラジオネームマッサンからいただきました。45歳の方、子供だなと思うのは、コーヒーだけ飲めません、うん、ミルクや砂糖を入れても飲めません、うん、匂いが嫌いとかじゃないんですよね、うんうんうん、むしろいい匂いだなとは思うんです、うんうん、でも飲むとなぜか胃酸化炭みたいになってしまいます、うん、お腹が膨れてしまうんです。あ、紅茶は美味しく飲めるんですけどねって。ああ、コーヒー飲まない方がいいですよ。まあまあまあ、体質に合わない。確かにありますから。いや、コーヒー苦手な人は結構いると思いますよ。多いですよね。香りは好きな人多いですけどもね、すごい好きな人多いっていうかね、大丈夫だけど思って、うん、僕は飲めますけどもね、どっちかというと紅茶派ですからね。山田さんいつも紅茶持ち込んでますよね。紅茶の方、お茶の方がどっちかっていうと好きですね。コーヒーも飲めますけども、そうですね、そうなんです、うん、私もね、ブラックコーヒーはずっと飲めなかったんですけど、うん、それこそさっきのわさびみたいにちょくちょく飲んでたら、うん、いつの間にか飲めるようになって、初めて喫茶店でそのブラックコーヒーでって言った瞬間、うん、大人になったな、なんかちょっと最初背伸び言いたいだけ。そうですよ、本当は大人になってさ、二十歳超えて思ったもん、ブラックコーヒーでタバコってね両方あんまり得意じゃないからすぐ気持ち悪くなったっていうねすごい単純がダブルで来るとね、うん、ね、そういうことありましたけどね。確かにコーヒーは憧れるな。すごくね、カジュアルなステーキとかで、はいはい、なんつうかね、西部を思わせるようなところね、うん、すごくカジュアルな、超カジュアルなところで出るコーヒー、はいはい、すごく薄いっすよね、はい、あれが大好きなんです。え、
コーヒー漬け、おい、なんだこれっつって、何これっていう、薄いのが、お茶かと思ったけど、ちょっとコーヒーの香りするけど、やだ、それが大好きなんですよ、ガブガブ飲めちゃうんです、じゃ超アメリカン、エスプレッソとか絶対飲めないですよね、そっちも最近嫌いじゃないですね、ミルクちょっと入れると、そう、私、まだエスプレッソの階段登れてないんですよね。なるほどね。さあ皆さんお待ちしておりますよ、はい、この5時台はお子様だなというテーマでお送りしております。まだまだね、大人げないな、子供だなと思うこと、それから子供の頃、子供だったからこんなことしちゃったのかなということ、どちらでも OK でございます、うん、お子様だな、お待ちしております。はい、アドレスはベイラインアットマークベイ FM.co.jp BAYLINE アットマークベイ FM.co.jp までお待ちしています。はい、まあ、若気の至りっていうのがあると思いますけどもね、うん、ここではね、この若さの証を描いたという、サイモン君原作のドラマ、アスナル白書の主題歌をお送りしましょう。藤井フミヤ、トゥルーラブ。水曜ベライン、まだまだお子様だなのメッセージ募集中です。そして6時台、今日の運勢報告会もお待ちしてますよ。今日の運勢、お子様だったら、うん、他の人のことでも OK ですよね。そうですね、周りにこんな人いるよでも、はい、皆さんメッセージ送ってください、はい、ベラインアットマークベイ FM.co.jp BAYLINE アットマークベイ FM.co.jp までお待ちしています。藤井フミヤのトゥルーラブに続いては、2005年に放送された国中涼子さん主演ドラマ、みんな昔は子供だったの主題歌、ミーシャ星空の片隅ででした。Bay FM 78. You are listening to Bazooka Yamadela, Shoko Robin Okada's The Bayline.バズーカ山田と岡田ロビン翔子でお送りしているザ・ベイライン。あのね、ザ・ベイライン、あのハッシュタグベイライン見てたら、あの私と山田さんの字、はい、オペマサさんはどんぐりの背比べだなって来てるんですけど、背比べね、あ、うん、背比べ、まあ、でもね、いいで、あとはね、みんなね、山田さんが上手って書いてある。やったー、やだー、あの私はでも、あの皆さんね、優しいから可愛い字だねみたいな、個性的だねみたいな、自分の字なのに、まあ、僕本気出してないんでね、いや、 やだ、こういう大人やですよね、まあ、本当に本気出したらもっとうまいんでね、いやいやいや、本当子供だな、まあね、山ちゃんそう、そういうとこね、子供だな、そういうとこある、子供だな、そう、お子様だなっていうとこで、ね、いっぱいあるの。さあ皆さんからメッセージ紹介しようじゃないですか、はい、ラジオネームミッチーさんからいただきました、子供だなと思うこと、私いまだにリカちゃん人形を持っています。はい、小学生高学年の頃、うん、今いるリカちゃんたちを母に、うんうん、もう人形なんて捨てようよと他のおもちゃと一緒にゴミ袋に捨てられた人形なんです、うん、リカちゃん好きだった私はなんとか人形たちを救出しました。ははその日はゴミの日だったので、うん、数時間遅れていたらおもちゃと一緒に潰されているところでした。そんなリカちゃんたち、ごっこ遊びはさすがにしませんが、この先も大事にしていくつもりです。うん、あ、確かに昔買ったお人形って捨てれない、ま、今あったらね、その当時のやつからお宝ですよね。あ、そうか、レアな、まあ、宝製でしょうからねまあ今宝トミーですけどねそうか、そう、リカちゃん人形ね、まさにね、お宝、お宝トミーですよ。だから昔持ってたの、でもどっか今実家に置いてあるかも、一人暮らしの、何で遊んだ、あ、リカちゃん人形、あ、リカちゃん人形ですか、あ、そうです、リカちゃん人形なんですか、持ってた持ってた、お、ちょっとじゃあリカちゃん、私リカちゃん、わたるくんって言ってみてもらえますか、私リカちゃん、わたるくん、続いてはいや最低ですね、全然わかんない、振ったけどどうリアクションしてみて、リカちゃんの声わかんないんですけど、やめてください、可愛い声でしょ、こんな感じなの全然違うね。じゃあ続いてお願いします。課長になりたいお年頃さん、はい、実家の宮城県に帰省するとき、あ、私と同郷ですね、うん、帰省するとき東京駅から東北新幹線に乗るんですが、いまだに新幹線に乗るとワクワクしてしまうところがお子様だなと思ってします。チェンチンカリオン、チェンチンカリオン、ね、ありがとうございます。やっぱりシンカリオンはみんなワクワクするもんなんですよ、ね、メッセージ来てましたよ、ね、未だに連結するとこ見ると必ず写真撮りたくない、何回撮ったんだって話だけどねまた撮りたくなったりするもん、山田さんもあります、何回も撮ってますよ私も、確かにね、ワクワクする気持ち、ロングノーズだなとかね、あ、そんな詳しく、そこで、あ、連結、そこで詳しく、詳しく、僕全然詳しくないですけどね本当ですか、いや、それ見りゃ分かるでしょはい、じゃあ続いてラジオネーム葵さんからいただきました。34歳の方、私がまだまだお子様だなと思うことは、居酒屋などでとりあえず生でと注文できないぐらいにビールが飲めないことです、うん、
いつも注文するのはチューハイやカクテルばかり、うんうんうん、未だにビールはほんの少しの量でも苦く感じてしまいます、うん、どうしたらビールを美味しく感じられるのでしょうか、うん、人それぞれですからね人それぞれですから、まあ、確かにとりあえず生ではね、なんか二十歳になった時憧れましたけどね。そうですね、僕もある時、あのそれまではなんとなくね、はい、なんとなく飲んでたんですが、ある日からそんな好きじゃない、うわーって思った夏がありましたね、うまーって思った時に。何年前ですか？え、何歳ぐらい？何歳ぐらいだから、20歳21ぐらいの時ですかね。うまーって、ね、その前のはずないですから急に、うん、まあそうですよね、うん、急にと。でも私もビール飲んでた、でも夏やっぱ美味しく感じますよね。そうでしたね、僕もそう思ったらさらに夏でした。うん、まあでもね、人それぞれですから。そうですよ、最初の一杯ね、どれが好きかってね。でもほら、え、チューハイとかいけるわけでしょ。そうですよ、ね、カクテルとか飲めるから。そう、ただね、先にね、先にその人の持ってきてくればいいんだけどね。はい、生ビールの方先に来ちゃってね、あの待たれる感じやるっすよね。泡殴らっちゃうよ、なんで違うの頼んだのみたいになっちゃうのはね。あの空気はやるしね、あのお店の人もさ、少、うん、数な人のやつを先に持ってきてくれた方がいいよね、嘘でもいいから確かに大した手間かかんないものだったら、なんだったらね、そこ気になりますよね。カシャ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 しなきゃいけないようなものだったらあれだけどさ、おしゃれな ね、生ビールっつうとかあんまりカシャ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 するものって想像ないでしょ、居酒屋さん ねだからね、うん、店員さんも気をつけて、気をつけてほしい、うん、お願いします、うん、気になっちゃいますかね、うん。鎌倉のけんちゃんからいただきました、ありがとうございます、はい、この子からはね、他の人のことですね、自分じゃなくてね、うん、そう、お子様だなと感じたのは、うん、仕事仲間の外中さんです。その人は30代後半の方で、ちょっと前に一緒に美味しいラーメン屋さんに行きました。ほう、一緒に行ったんですね。そこで自分は大好物のサンマーメンを、注文して、その人は、その方はね、チャーシュー麺を、うん、チャーシュー麺を頼んだ、はいはいはい、チャーシュー麺をね、はい、で頼んだまして食べていると、その人がチャーシュー全部あげるって言ってきたの。ほう、え、なんで、なんでだ、チャーシュー麺、チャーシュー食べたいからチャーシュー麺なんでしょって言ったら、いや、こういうあの赤い感じのチャーシューは嫌なんだっつって。ほう、普通のあの柔らかすぎんのもダメ、うん、普通に食べ応えのある、普通に食べ応えのとよく分かんないけど、しっかりしっかり、ね、こういうチャーシューがいいというのこだわりがあって、そんな子供のようにわがままな人でしただからチャーシュー苦手なチャーシューもあるけど、こういうのが好きんだけど、それ出るかどうか分かんない、初めて来たってことだから、一か八かチャーシュー麺、ああもうこれ食べない、1枚すら食べない、そんなことあります？確認すべきだね、あ、チャーシューにこだわりがあるなら確認すべきだよね。ある意味大人ですけどね、そんなチャーシューを知ってる、え、チャーシューを知ってる、え、なんかそんなチャーシューの違いは分からないんですか？でも来たら頼むでしょ、来たら食べるでしょ、食べるけど、でこだわりあるんだったらね、調べれば今出るからねどんなチャーシューか、その店のやつ、確かにそうですよね、出るから、写真でまず出るから、ね、食べてない、見た目であれすんだから食べてないわけだから、一回確認してから頼んだ方がいいのかな、はい。じゃあもう一つ、ラジオネームこの方、スケスケパンチラインさんからいただきました、ありがとうございます。小学2年生の頃、高校生の姉が遊園地に行くと聞いて、うん、ダダをこねて連れて行ってもらえることになりましたが、はい、その待ち合わせ場所には、うん、お姉ちゃんの友達の男子高校生の姿がありました。ほう、私は幼稚園、遊園地にテンションが上がり遊びまくっていましたが、あれは高校生カップルのデートだったんだと今ならわかります。姉ちゃん、本当にあの時はごめん。ああ。この方が小学校2年生で高校生のお姉さんについてきた、そしたら男友達がいたから、ああデート3人こぶつきみたいになっちゃった、ね、そう思うとお姉ちゃん優しくないですか、ね、この方男性ですか、この方男性の方、男性で、あ、弟高校って、高校生のデートで小2の弟連れてっちゃったっていう、大人、お姉ちゃんね、いいよって、来ていいよっていう、うん、言ってくれたのかな、うん、ね、でもカムフラージュとかにね使えるかもしれないですね。どういうことですか、あなたもだから誰かとデートするとき甥っ子連れていけばいいじゃんなんで、なんでですか、甥っ子、カモフラージュにやだ、なんかならないですね、そんな考え嫌です、よくわからない感じになりますけどねはい、この時間ここまでというか、あーもうこの後、はい、この後しまちゃんです、そうです、皆さん今日の忘れてました、運勢報告会もございますので、あなたの今日の運勢は大吉、吉、今日大凶のうちどれだったのか教えてください。はい、この後しまちゃん登場、忘れてた、時刻
は午後6時を回りました。バズーカ山寺と岡田ロビン翔子でお送りしているザ・ベラインはい、6時台はいつものようにこのコーナー、島村由紀夫島ちゃんがいろんなスポットに一心突き没す街角 DJ のコーナーでございます、はい、さあ今日はどこに行ってるんでしょうか。由紀夫見てくれは中年親父でも心は永遠の少年由紀夫でございますね、いいように言ってますけどね。素敵な響き、うん、大人げないおじさんってことですよ、街角DJファンのみんなこんばんは、ゆきおだよ。いやー、人が集まってる。今日はちょっと今日ね、お子様だなということなんだけども、はい、今日ね、童心に帰って子供の頃に熱中しました、うん、あれを回したいと思います。あれ回すって、え、山ちゃんなんだと思った。あれ、ん、回すっつったら、回す、あれあれだろう、うん、何、面白いこと思いつかないんで、コマでしょコマ、コマはコマでもベーゴマでございます。あー、そっち、普通のコマじゃないのね。少年は昔熱中したかな。やりましたよ、おベーゴマ。普通のコマもベーゴマもやりました。ねえ、でもベーゴマそんなに得意じゃなかった、ね、得意じゃなかった、得意じゃなかった、ね、今日ね、八千代市にあります駄菓子屋さん、うん、幻堂にやってまいりました。こちらね、ベーゴマ、けん玉、竹馬、フラフープなど、まあ、昔懐かしの遊びが無料でいつでも楽しむことができる駄菓子屋さんということなんでね、うん、まあ、多分地元の子供たちももう大人気の駄菓子屋さんだと思うんですけども、なるほど、早速お店の方にお話を伺ってみたいと思います。こんばんは。あ、こんばんは、どうも、幻堂の秀兄です。秀兄、はい、秀兄さん、もうなんかクラブ DJ かミュージシャンかいかついお兄さんって感じですね。ありがとうございます。駄菓子屋のおじちゃんやってますそれ以外ですね、あの駄菓子屋のお母さんと、あと綺麗な女性2人と、うん、もう一人なんかいかつい方がそうですね、ベゴマの会長をやっていただいて、あ、そうなんですね皆さんこんばんは。会長に対して、まあ、いいですね、このなんかもう大人だらけな感じ。そうですね、そう、夜はこの時間はもう大人の駄菓子屋になる。ただ駄菓子屋さんっていうのはイメージは子供が集まりそうなところですけど、この場所かなりやばいですね。もうそうですね、山の中竹やぶに切り開いて作ったんでね、なんかね、イメージとしては、工事現場とかの、あの資材置き場みたいな感じですよね。よく間違えて入ってこられる方もいるぐらいなんですけど、そうなの、これ何、このスペース、そしてその駄菓子屋さんのそのなんかもう継ぎはぎでねありがとうございます。そうですね、どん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 大きくしようと思って、うん、いろんな建物を継ぎはぎしてます。中にはもう昔な懐かしい駄菓子がずらりと。そうですね、僕の時代よく食べていた駄菓子集めて並べてあります。この周りって子供たちはいるんですか。結構学校、小中学校5軒ぐらいはあるんで、平日終わった後の子供が遊びに来てくれたり。そうなのね。さあということでね、店長はあれ、これはベーゴマクラブなんか作ったりして活動してるってこと。はい、あの駄菓子屋といえばベーゴマと思って、はい、オープン当初からベーゴマクラブというものを作って、みんなにねやってもらおうと思って子供たちに教えたりもしてます。秀兄って今いくつなの。今44ですね。え、てことは世代的にはベーゴマ世代ではない。全然ベーゴマなんていじったこともなくて、うん、正直でもあ、やり始めて好きになったんですけどね、もともとファミコンとか、そうです、そうです、大人になってから、ね、好きになりましたね。そうか、ファミコン世代。はい、ファミコン世代ですね。あとはミニ四駆とかベイブレードですよね。あら、懐かしいですね、それもね。やっぱりでも この子供たちの頃にやってた大人とかがやっぱりこのお店にも来たりするわけ。そうです、やってみて分かったんですけど、驚くことにあの関東近辺、もう埼玉、茨城、東京から名人だという方が訪れてくれまして、あら、すごい、はい、名人が集まる、名人がたくさん集まってくれて、でここでいろいろね小さい技を披露してくれたり、子供に教えてくれたり。なるほど、すごい、ね、これなりちょっとあの道場破りみたいな感じにはならないですね。でもやっぱり名人だと言われて自信満々で来られるんで、まあ、道場破りといえば道場破りになるかもしれないですね。でも子供たち、今の子供たちって、まあ、ベーゴマっていうよりもベイブレードな感じでしょ。ベイブレード持ってくる子もいるんですけど、やっぱりやりだすとベーゴマ夢中になっちゃいますね、はい、技術が必要なものなんで、でベーゴマってわりかし、勝負で勝ったりすると、あの相手のベーゴマをあの横取りとかっていうの昔やったけど、今はどうなの。いやもう今ダメですね。あの親御さんがうちの子供のベーゴマなくなったって来られるんで今はもうそれはやっ怒られますね。あ、今ダメなんだ。今はやってないです。あの、はい、あの本校って言って本気勝負
うんうん、あのちょっともうちょっと近くに、はいはいはい、どんどん遠くに行かないと聞こえてますよ、大丈夫。ヘッドホンも限界ありますから、もしかも喉もガラガラになっちゃった、ごめんなさい。本気勝負っていう約束した子だけ、やらせるようにして、あとはもう勝った負けただけやってもらうようにはうちではしてます、ね。なるほどね。でも子供たちも、うん、じゃあベーゴマンは楽しんでるってこと。初めはスマホとか携帯ゲーム持って遊びに来る子も、後半はベーゴマやり始めたり竹ゲームやり始めたり、こればっかりになってるっていう。素敵ですよね、やっぱりそういうね、想像力も働きますし、遊び方とかもね、どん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 なんか探すことができますもんね、もう一つのおもちゃでいろんな遊び方をここではね開発していってくれるんで、それを見てるだけでも楽しいですね。なるほど。さあということで、今日ですね、うん、島村とヒデミーで、ガチンコベーゴマ対決をやりたいと思います。いいね、ラジオではなかなかやらない企画だよ。あのね、本当ですね、完全にラジオ向きではないんですけども、ね、しばちゃんの実況があれば大丈夫よ。大変だな、やりながら。ただね、僕ね、子供の頃で、ベーゴマたくさん持ってました、確かに。あら、そうなんです。あのボンボンだったんで、金に物を言わせてガンガン買ってたんですよ。やらしいな、おい。じゃあ強いんじゃないですかね。やらしいな。ただ、うん、ただ、うん、一度も僕回したことがないんです。嘘でしょ、なんでコレクター、回せたことがないんです、コレクターか。びっくりしますね。大丈夫ですか。俺、いや一応7年もやってるんで。マジですか。はい、強いと思うんで。急にできるの。いわゆる紐に教わったんでしょ、その昆布2つつけるっていうの今日初めて知りましたから。嘘でしょ。大丈夫ですかね、これ。そっからなったりしますか。いや大丈夫、あのラジオなんで、回ってなくても回ってますって言いますから。ダメダメ。じゃあ俺は正直にちゃんと伝えますんで。嘘はダメ。ただでもちょっとね、ちょっと僕だからコツ掴んで感じはあの若干あるんですよ。大丈夫ですか。ちょっと練習したのね。なので前に、ね、もしあの店長があの当然ながらね、勝ったらお店の PR もがっつりしていただきたい。あ、なるほど。あ、それは嬉しいですね。もしかしてもし僕が勝った場合、ほうほう、スタジオのロビンから、駄菓子かベーゴマについての俳句一句お届けします。やばいやばい。駄菓子と負けてもいいぐらい。それは嬉しいですね。なので、じゃあですね、ちょっと準備しますよ。罰ゲームって、ロビンの罰ゲームじゃないの。私罰ゲームみたいな。ちょっと待って、いわゆるその、はい、今あの実際にベーゴマ持ちました。これベーゴマってこれあの国産なの。国産です。あの栃木の栗崎さんっていう工場で、芋の屋さんで作ってもらった。ちなみに1個おいくらするんですか。1個今うちで売ってるのは300円で、オリジナル幻堂のオリジナルも作ってもらって、それは450円で売ってる。あら、オリジナル、オリジナルって俺幻って書いてある。そうです、オリジナルベーゴマ、これちょっと、ね、人気があるんです。素晴らしいですね。俺これ言うなと思ってました。ありがとうございます。ありがとうございます。そうこうしてるうちに巻かなきゃいけないですよね。巻きなさい。これ秀にも巻かなきゃいけないんじゃないですか。ロビさん分かるんですか。なんとなく分かりますよ。ずっちーな、早いな。紐にね、昆布つけてね。そこに引っ掛けて巻くんですよ。そう。私できますよ。昆布を2つ作って、感覚とかもね、その昆布をちょうどだから回る、あの、その2つの昆布の間を頂点にしてね、で、うまく回していく。ちょっと手が震えてます、大丈夫ね。ちょっと緊張あのね、ちょっとね、寒いね。寒いですよね。寒い。はい、準備できましたよ。できましたね。で、これだから昔ながらの、この回す台、なんていうのこれは。ベーゴマのトコって言います。トコ、はい、トコとだからやっぱベーゴマでトコでうまく回せる人ってのはトコ上手ってことで。これは子供も駄菓子屋なんです。駄菓子屋なんです。膨らまないで、膨らませないで。なのでこれこの布は何。布はですね、トラックのホロを使ってます。あ、ホロ。今もうちょっと珍しいんですけども、ね、バケツとかの上に、ね、ベーゴマやってる方に、はい、そうです、いただいて、ベーゴマのトコを使ってます。じゃあうまく回すか。じゃあ勝負しましょうか。はい、これなんか掛け声とかってのあるわけ。地方によっていろいろあるんですけども、うんうん、あの関東ではチッチのチって1,2,3みたいに回すんですけど、チチうちではあの特別ルールで幻ドーで回させて、はい、幻ドー。そうですね、わかりました。で、俺入るか心配なんで、今日あのベーゴマの副会長さん、はい、人にっていう方も一緒に。何に。人にです。人に、はい、人にも一緒に。人にも。じゃあ3人で行くんですか。3人で行きましょう。マジっすか。副会長も来たもん。人には勝った場合どうするの。人にも幻堂の人なんで、俺らの勝ちっていう。わかりました、わかりました。絶対勝てないじゃん。っていうかこの、はい、ここに入るかどうかですよね。はい、入るかどうかじゃない、回るかどうかだろう。左に掛け声お願いします。はい、行きます。はい、せーの、幻と。あー、誰が1個外に出ましたよ。待って、1個出たよ。残ってるのは誰と誰。誰と誰。回ってんの。これはこれはこれ俺のが出ました。やった。まず島村か残ってますよ。回ってんの。あー、島ちゃん回ってんの。負けた。回ったんだ。でも今弾かれた。何2位でしたっけ。会長、人2位と思います。人2位に負けた。やっぱ人2位強いんだ。秀兄どうした。秀兄、いやー、秀兄どうした。ってことは
秀兄はどうしたの、ね、すぐ弾かれました。あら、しもちゃん、まだまだ修行が足りないね。しもちゃん回ったのね。回りましたよ。これすごいじゃん。すごい練習したんだな、ね、本番にね、うん、こんなに強い島村初めてです。一人がいなかったら勝ってたじゃん。いや、これはすごいですね。勝ってた。だから一人がいなかったらもう完璧に完璧だったかもね。すごい。おかげで、そうですね、 PR できること。じゃあ PR お願いします。はい、八千代市、ちょっとローカルなんですけど、総の橋というところで駄菓子屋幻堂というのを7年前からやっています。うん、平日は月曜日と金曜日お休みなんですけども、他の日は、午後1時から夜7時まで営業していますんで、うん、車でもね、車結構台数10台以上止められるスペースがありますんで、車でもお越しになってください。どうしましょう。でさらにあの幻堂の公式の YouTube チャンネル週刊ベーゴマン、そう週刊ベーゴマンって言ってる。これだからベーゴマの、まあ、楽しみ方とかイベント紹介なんかもやってる、うん、そうです。いろいろ巻き方も投げ方もやってるし、いろいろそのベーゴマンっていう幻堂のヒーローがいるんですけど、そのヒーローがいろいろなことにチャレンジしたりしてるんで、なかなかこれね、チャンネル登録者数が上がらないんで、皆さんちょっとなるほど検索してね、週刊ベーゴマンで出てきます、はい、検索してください。ぜひ皆さんね、ちょっとチャンネル登録お願いします、うん、はい、あと普段ベーゴマンの方は会長の木村さんって方に頼んでいるんで、もし来られた方には来られた際は木村さん探していただくと誰でもベーゴマンが回せるようになりますんで、まあ、島村も回せるようになりましたからね。どうもありがとうございました。はい、ということで八千代市にあります駄菓子屋幻堂からゆきおがお届けしました。皆さんどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。いやね、八千代の駄菓子屋さん幻堂から島社が届けてくれましたけど、今写真我々にも送られてきましたけど ね、なんか先ほど資材置き場ったけど、なんかすごく雰囲気のあるね、素敵な場所ですよね。普通の駄菓子屋さんじゃないね、広い。もう今ベーゴマの聖地とこれからなるんじゃないですか、ますます名人も集まっちゃってますからね。今ネットで幻堂って調べたら星が 4.2 だもん。あ、すごい、評価が非常に高い。あとね、チャンネル登録しないと皆さん YouTube のね、うん、お願いしますよ、うん、駄菓子も食べられてベーゴマもね、名人がだっていろんなところから集まってきちゃうというね、すごいですよね。ねえ、これからベーゴね、まあ、僕 も最近ちょっと番組でやりましたけども。あ、本当ですか。久々にやったけど回りましたけどね、まだ勝負に勝てるほどの腕はないですけども、ね、難しそう。島ちゃんも今日もね、今日教わって初めて回ったって言ってましたもんね。ぜひ興味のある方出かけてみてはいかがでしょうか。島、はい、ちゃんありがとうございました。さあ、この後は今日の運勢を交換いきます。今日のあなたどうだったのか、大吉吉凶大凶4つのうちどれに当てはまるのか、エピソードとともに教えてください。はい、アドレスはベイラインアットマークベイ FM.co.jp BAYLINE アットマークベイ FM.co.jp までお待ちしています。さあ、もうね、ベイゴマやったらこの曲以外ありえないですよ。水谷豊さんがベイゴマって言ってっから、他にもいろんなおもちゃ出てきますけどもね。聞きたい。いやー、聞きたい。久しぶりに私も聞きますよ、うん、はい、それじゃあお送りするぞ。いっか、うん、水谷豊、優しさ、紙芝居。ビー玉でごま、風船ガムに日記と、それから粘土とおはじきと、あ、そうそう、竹とんぼ、やったわやった、懐かしいな。幕張メッセ、ドキドキフリーマーケット、ドキドキ。ゴールデンウィーク恒例のリアルフリマイベント、ピーアークプレゼンツ幕張メッセドキドキフリーマーケット2019が今年も5月3日から5日の3日間で開催されます。ただいま大人気エリア手作りアートマーケットの出店者を募集中です。最近はネットショッピングも身近になり、趣味でハンドメイド作品を販売される方もいらっしゃいますよね。でもせっかく作った一点物、やはりお客さんに直接会って作品をアピールしたくなりませんか。この手作りアートマーケットは手作りのオリジナルアイテムをその作者自身が販売するコーナーです。アーティスト、芸術家の方が作品として描いた絵画や書などのアート作品はもちろん、主婦の方がね、趣味で作っている手芸のアクセサリーや小物も OK です。プロアマ問わず、自作のオリジナル品からガラスや木工工芸品、ステンドグラス、シルバーアクセサリーなど何でも OK です。手芸が趣味の主婦の皆さん、プロの芸術の方、アーティストを目指す学生さん、手作りアートマーケットで作品を披露しながら販売してみませんか。
パソコン、スマホからお申し込みいただけますので、詳しくはベイ FM の公式サイトから幕張メッセドキドキフリーマーケットのホームページにアクセスしてみてください。 The Bayline。バズーカ山寺と岡田ロビン翔子でお送りしているザ・ベイライン、ご時代のお子様だな、ね、まだまだいただいてます、紹介しよう。はい、ラジオネーム岩蓮さんからいただきました、ありがとうございます、はい、もう26歳の大の大人なんですが、うん、未だに鼻の蜜を吸ってしまいます。かっこ一人の時に限る、うん、ツツジやサルビア、青春時代の味がします、うん、懐かしい、あの道とかにね、あの咲いてるやつですよね、うん、あ懐かしいな、私も小学校の時なんか友達と舐めた記憶あるかも、やりたくなるけどね、そうそこら辺のやつは大丈夫かなちょっとね今考えたらだけどね、あのちっちゃい時はね排気ガスいっぱいあるようなところだったからね、特に気にしなかったですよね、わ、うんうん、かりますよ岩蓮さん。青城ママさんからいただきました、はい、先ほど仕事が終わり主人から届いた LINE を見ると、なんと島村さんとのツーショット写真が送られてきて、びっくりしました。仕事で移動中に立ち寄ったさくらのコンビニで遭遇したそうです。え、あらコンビニで、幻の肉行く手前でね、見せなかったことあったんだよね。ね、とても感じが悪く写真撮影も断られたんですが、無理やり、あ、そんなこと書いてませんでした。ちょっとやめてよ、今島ちゃん聞きながらドキッとしますよ今の嘘ですよ、心よく写真撮影に応じてくださり、うん、ステッカーもいただいたそうでありがとうございます、はい、そういうのお礼でした。しまちゃんはそういうことしないとても感じが悪く、山寺さんみたいに写真断ったりしない、どうしてもお願い土下座をしたら写真を撮りましたそんなこと書いてません。あ、この形はちゃんと本文があります、お子様だな、主人のお子様だな、はいはい、ドラゴンボールマンチョコのシールをコンプリートさせたことです。あ、子供たちも私も家族みんなでドラゴンボールファンなんです。シールね、誰よりも必死に、なんですが誰よりも必死に買い続けたのが主人でした、ね、最後までなかなか出なかったキャラがビルス様でした。あら、申し訳なかったな、うん、レアなのかなって書いてあるね、ビルス様、これスーパーだったんで今度は Z も収集中と、一体いくらお金をかけているのやら、ね、シールって集めたくなる、ね、わかる、コンプリートありがとうございま す、 いいす、ね、私もポケモンのシール冷蔵庫にずもう貼りまくってた。そうなの、貼りまくってましたよ。ポケモン好きだったの。大好きですよ。あら、そんな話初めて聞いた。あんま言わないですけど。そうですか、そう好きでした。じゃあ続いてラジオネーム星空さんからいただきました。お子様だなと思うのはうちの主人です、うん、高校3年生の息子はグミ好きで、それもグミ好き、うん、それもお子様だなみたいな気もしますが、うん、それに輪をかけているのがうちの旦那、はい、息子が買って大事に食べているグミを容赦なく自分のおやつコーナーに運びます。その度に息子が俺のグミがねえと騒ぐので、今は息子と旦那が喧嘩しないように同じものを同じだけ買ってきます。とりあえず自分で買えといった感じですグミが好きなんですね。グミの争いがね、グミバトルが繰り広げられてるんだいやもう想像するだけ、何グミなんだろう、何グミだろうな、あ、ハードグミかな、ハードグミかな、どうなんだろうな、伸びるやつかな、いろんなグミあるもん、いろんなのねあるからね、グミすごいのあるもんね、本当に果実みたいな感じがありますよ、ね、中からなんかとろっとろけたりとかね、いろいろ あと咲いて食べるグミありますよね、うんうん、あ、そうなの、私あれ大好き、うん、はい、ありがとうございますロビンさんもグミ好きだそうです、グミ大好きです、はい、山田さん、翔子ちゃん、はじめましてというのはちょちょみさんです。45歳のおばばです。ありがとうございます。45歳まだまだじゃないですか、うん、子供だなって思う瞬間、あ、思う瞬間だから、子供だなって子供ながらに思ってた、子供だから思ってたこと、スイカの種や何かの種を飲み込んだらお腹から芽が出てくるって、これを信じてたってことですね、ね、はい、ね、両親によく言われてたから、ね、1日で、運が出ないと次の日から口から出ちゃうよって1日あれが出ないとね、うん、下から出るべき ね、あれが出ないと、ちょっと心配になっちゃう、次の日口から出ちゃうよ、友達に言われて、1日出ないとなんだか口から変な匂いが出てきてる気がしてました本当ですか、今となった笑い話というね、あ、でも確かに種飲んだ時だどうしようと思いますよね、お腹から芽が出る、どこに行っちゃうんだろうこの種って ね思ってました、ね、胸からなんかいろいろ生えてくる夢見たことありました僕、胸のあたりからなんか生えてくる夢見たことありました、想像する怖かった、怖いですよ。じゃ続いてラジオネーム猫助さんから、あ、猫娘さんかな、猫娘さんからいただきました、ありがとうございます、自分が子供だなと思った時は売られた喧嘩を買ってしまうことです先日誰からの先日元彼と話していたら突然バカ女と言われて、あら、
バカ男と言い返したことです、うん、そして彼は電話を切ったと思ったんでしょうね、うん、小さい声でまたバカ女とつぶやいていました。わざとした。全く頭にきます。次はどうしてやろうかと考えています。元彼と喧嘩ですか。でもなんでも元彼と元カノで喧嘩、ね、何かで電話をしてたんですかね。ああね、別にほっときゃいいのにって感じですよね。連絡が取り合ってる、元彼であるけど友人関係は続いてるってことなんでしょうかね。わかりませんけれども、そういう関係なのかな。まあそういうね、誰でも誰でもの喧嘩買うわけじゃないからね。まあまあまあそれで買うわけじゃないからね。バカ女とは言われたくない ね、 急に言われたんだね。言われたらもう私も絶対バカ女なんだバカ男。こんな感じになったってことですね。ね、大変平和に行きましょう。龍の帽子の青さんからいただきました。ありがとうございます、はい、僕の子供だなと思う瞬間、うん、最近好きなアイドルが JK 氏でいいのかな、 JK 氏、女子高生が読むような雑誌ってこと、はいはい、それからファッション雑誌に出てることが多く買いたいんですが、はい、なるほどね、59歳ですから、うん、ね、変なおじさんと思われたくないためおもむろにポケットからスマホを取り出し、うん、この雑誌でいいの？この雑誌でいいの？と店員さんに聞くように電話をしているふりをしていることです。しています。なるほどね。わかるな、似てる俺と。あります？わかるわこういうの。頼まれた風にしたくなる雑誌ってこと？そうそう。これで何々って言われたんですけどこれでいいんですかみたいな雑誌じゃないけどね。なんかそういう風に俺が買うこれ買うのって言われた、そういうものはね、自分が買ってると思われるの恥ずかしい時は頼まれたふりをすることありますし、恥ずかしいもの、スマホを使うっていうのは、うん、だからね、ちょっと試着とかしてみたけどもあれ意外と高かったなみたいなね、あ、洋服とかもね、時は、うん、電話かかってきたふりとかメール来たふりをして何時までですかって聞くっていうね、やだー、で買う気もない、ね、この店何時まででしたっけ、あ、8時までですか、はい、わかりました、じゃあまた来ますっつってね、もう来るもんかみたいに、うん、もう時がありますね。その時の電話で、あ、もしもしなんつってね、芝居するってのありますよ、なんかあるんですね、すごくわかる、だからわかる、龍の帽子の青さんの気持ち、ちょっと恥ずかしくなっちゃう時があるんですね、うん、なるほど、聞きたかったのは 何を恥ずかしいもの買ってるんですかって、ね、あ、そうそう、山田さん何を買ったらそういう電話するのかなと、店員さんにもね、見透かされたくないものここで言うわけないじゃないですか。テンパに乗せて聞きたかったな、気になっちゃいましたね。はい、ということで、はい、この時間ここまでですかね。はい、この後は今日の運勢報告会です。 You are listening to Bazooka Yamadela Shoko Robin Okada's The Bayline。 Bazooka Yamadela と岡田ロビン翔子でお送りしている The Bayline。 はい、この時間はいつものように今日の運勢報告会いきたいと思います、うん、今日のあなたはどうだったのかと、大吉、吉、凶、大凶、4つに分けていただきました、はい、紹介していこうじゃないですか。いいですか、はい、ラジオネーム、うん、浜ちゃんさんの今日の運勢は吉です。今朝ツイッターを何気なく見ていると、以前このベイラインエンタメコーナーで話題になっていたキラキラマークが右上に表示されていました。ツイッターの、おー、ちなみにお二人はキラキラマークつきましたか。ですね、ちょっと見てみますね。私もページをもう開いてないんで。開いてくださいよ。あ、私ね、ついてない。どこ見んの。右上です、右上。ないです。うわ、ずるいこれね。なんアップデートしたら出るみたいな言ってたけど、どうなんですかね。羨ましい、浜ちゃんさん。分かったか分かんないな。山田さん、ツイッターろくに開いてないから、もう見方がよく分かってないじゃないですか。はい、あ、ないな。羨ましいこれ。そしてフォロワーが減ってってる気がするな。1ヶ月以上続いてないからね。本当に減ってる気がする。今日ですか。いや、今日っていうか分かんないけど、まあ、どうしたの。一番多い時から減ってるような気がする。やっぱひたすらジャンプしてるのが嫌なんじゃないですか。皆さん、あんたこれで叫んだよ。続いてチョップスティックさんの今日の運勢は うん、ファミレスの無料優待チケット1000円分があったはずなのに、はい、どこにもなくてがっかりしていました。あら、しかし読みかけの本を読んでいたら間から出てきました。前に友人にもらった時ちょうど読んでいた本に、しおり代わりに挟んでいたのを忘れました、うんうんうん、ああ、それがもらったやつなんだね。夕食は、これでハンバーグステーキを食べました。あ、だから吉。そっか、なくなったと思ったけど あったからね。あったのね。よかった。
期限とか切れてなくてよかったね。本当ですね、こういうの切れた途端に見つかるってのありますからね。1000円大きいですよ、うん、羨ましい。じゃあ続いてラジオネーム八千代の空豆さんの今日の運勢は、今日どうした、以前から集めていたチョコボールの、うん、チョコボール銀のエンジェルが9枚入っている封筒がどこを探しても見つかりません。おもちゃの缶詰が欲しいというか、エンジェルを集めることが趣味の私、明日も必死に探します。読みかけの本ありませんか今ね、読みかけの本の間にはねえ、そら豆さん、あ、ごめんなさい、銀のどうですか、ね、でも封筒か、封筒にちゃんと入ってる、うん、そうだね、9枚、あ、え、あれ10枚で、そうそうそう、でいけるの、あと1枚、あと1枚、うわ、あと1枚で缶詰、チョコボール、チョコボール、ね、ちょっとね、普段なんかどっか入っ隙間に入っちゃってるんですかね、ねえ、大変だ、また9枚集めるのはね。そうですよ、な、何味を何個買わなきゃいけないの早く見つかりますように。どっちが好き、え、私ですか、キャラメルとピーナッツのやつ、私ね、私ね、ピーナッツが好きかな、種類あんのかな、ピーナッツ好き、あ、ピーナッツ好きね、うん、そうですね、違う、キャラメル好きなんですけど歯にね確かにね、はい、味が美味しい。エルガさんの今日の運勢は、大凶どうしたんですか、朝起きてからお腹と頭が痛く、でも学校に行かなくてはいけなかったのでバスで行ったんですが、うん、電車に乗り遅れ、そして授業が休校になってしまい、え、無理をした意味がなくなりました。あれ、行ったのに、行ったけど休校だったん、休校だった、行かなくてよかった。え、それは急に、お腹と頭が痛いですダブルパンチ、大丈夫ですか、ねえ、大丈夫、お腹と頭両方痛いのは何、ね、などういう感じどっちかでしょ、大抵、ね、そうですよね、大抵どっちかだよ、大丈夫かな、両方だよ、押すと抑えればいいのどういうふうに抑えればいいんだこれ、風邪とかじゃないのか、大丈夫かな、そうですね、ねえ、今流行ってるから、ちょっと熱があってお腹が緩くなったりしてるとよ、ねえ、お大事に、お大事に気をつけてください。じゃあ続いてラジオネームピチョンさんの今日の運勢は、大吉です。今日は食べましたよ、大吉です。栃木の親戚からイチゴが送られてきました。完熟のとちおとめで、いい、ね、ちょっと高いやつ、高いやつ高いからね、イチゴ、もちろん我が家でもいただきますが、10パック以上入っていたので、お隣さんにもお裾分けしてきました。今日の夕食後に家族揃ったらいただきます。10パック以上、10パック以上か、10パック以上、いいイチゴ10パック以上、いいな、そのまま食べるのかな、1パック1個じゃないもんね、そうですよ、ね、8つ入ってたのかな、イチゴ結構高くて買えないですもん、毎日食べたいだって毎日食べたいけど、さすがに毎日買えないじゃん、まあね、高いやつは高いやつ、高いからね、そうですよ、当たり前のこと言ってるけど、2人とも羨ましい、ピチョンさん1個で何百円みたいなのもあるの、ね、ありますよね、食べたことないけどさ、もったいなくて食べれない、白っぽいやつとかな、そうありますよねはい、じゃあこちら最後いきましょう、のもんがさんの今日の運勢は、大吉。はいはい、以前このコーナーで8年ぶりに仕事を始めたとメールを送りましたが、はい、その仕事を始めて3ヶ月が経ちました。少しずつですが仕事も覚えていき、職場の先輩たちはとてもいい方ばかりで、うん、最近ではその先輩方にも、最近仕事楽しそうだねと言われるぐらいとっても楽しいんです。素敵、やっていけるかな、迷惑ばかりかけて いないかかけないかなと不安だったあの頃が嘘のようで、思い切って始めてよかったと心から思いました。すごい素敵、3ヶ月でもねえ、ね、仕事が楽しいって言えるのって本当素敵なことですよね。本当その通りでございますね。よかった、この先も頑張っていただきたいと思います。はいはい、さあこの後フリーですよ、何でも結構でございます。先ほどのお子様だなでも OK ですしね、お子様だな、メッセージお寄せください。はい、アドレスはberlin@bayfm.co.jp、 bayline@bayfm.co.jp までお待ちしています。さあそれではここで1曲お届けしましょう。愛媛県松山市出身の今年大注目のシンガーソングライターです。昨日配信リリースされた最新曲、大橋ちっぽけルビー。
海浜枕にあります、ベイ FM から生放送でお届けしてきました。水曜ザ・ベイライン。ラストは今週末、幕張メッセでライブを行う、ストレイテナーのナンバーです。しかもゲストには、畑元博さんも登場するということです。それじゃお送りしましょう。ストレイテナー、畑元博、明かり。Thanks for listening. This is the Bayline. I wanna be loved. バズーカ山寺と岡田ロビン翔子でお送りしてきたザ・ベイラインエンディングのお時間となりました、うん、今スタッフからちょっとね情報が入りましてね、はい、シュガーラッシュオンライン公開25日間で公衆32億円、あらすごいな、すごい、週末動員ランキングで3週連続ナンバーワンだったということでね、わあ、32億円、これ前作が30億円ですからもうねとっくに超えたっていうことで、すごいですね。まあ次の年のアナ雪がね254億円でしたからね、いや、まあ、ディズニーで言うとね、あれはねちょっと、まあ、この週末はねフェイトさんとかねボヘミアン・ラプソディさんに抜かれたみたいですけどね、本当ですか、それでもまだまだ好調ということで、じゃあそれを記念してプレゼント出せということでしょう。そうですよ、わかりました、来週この時間プレゼント私が持ってくる、こようじゃないですか、ありがとうございます、違う話関係のね、すごい、そう、あのベイラインハッシュタグ見せたらジンベイザメコさんもね、このシュガーラッシュオンライン公開25日間ですごいですよってつぶやいても、うん、そういうの来てたんだ、ね、来てました、あ、それでスタッフがこれで情報出してきたんでしょう、ねえ、ねえ、まあ、アナ雪さんがね254億円だったんでね、もういいですよ、いいです、あの皆さん、まあ、の一作目もありますからね、あ、よかったらこれから行く方はね、そうか、予習してから、いろんなもので見れますから、はいはい、いろんな媒体でも見ることできますから、ちゃんとチェックしてから、よしばらし一作目見てからだとオンラインをより楽しめるということを申し上げておきたいですよ、それだけ見ても楽しいんですけどもね、うん、ということでございます、来週も楽しみに、はい、お願いします、はい、明日のこの時間ザ・ベイライン木曜日、伊豆の亮さんとピンチヒッター DJ 福田彩乃ちゃん、うん、でお届けするということでございます、はい、またモノマネしてくれるんでしょうか、お楽しみに、ベイ FM この後シリからはインターエクスプレスです、 DJ は門脇智さん、こんばんは、こんばんは、すいません、お二人に聞きたいんですが、どうした、はい、お好きなおにぎりの具は何ですか、来ると思った、今日やるんだもんね、そうです、今日やるんだもんね、そうです、悩ましいな、美味しそうだね、言っただけでうまそうだな、もうぼつき並みなものしか思いつかないな、何ですか山田さん、フォアグラかなさすがですね、上からちょっとね、トリュフまぶしてもらえばそれで OK です、山田さんクラスは、そんなもんで、そんなもんで、月並みでごめんなさい、なんかいやいや、もうなんかつまんない答えだな、ごめんなさいね、山田さんならではのが来るかと思ったのに、ね、と思ったのによく、よくね、コンビニで売ってるもんね、やってないですよ、フォアグラだな、もうちょっとなんか色つけてほしかったな、フォアグラとかね、トリュフ合うのか、ロビンちゃんは、うん、私シンプルにあの梅干しが一番好き、あの酸っぱいやつ、赤い酸っぱいやつが好きですね、酸っぱい方がいいんだ、酸っぱいのが大好きです、おにぎりなら蜂蜜とか入ってないですね、普通に食べるなら蜂蜜の方が好きだけど、うん、おにぎりの具ならもう超酸っぱくて、なんならちょっと硬いやつとかが大好き、硬いやつ、あ、カリカリ梅みたいな、そうみたいなのも好き、好きです、食感を楽しむ、それはやっぱり白い美味しいホクホクご飯との相性を味わいたいという、そうです、そうです、なるほどね、こっちの方が本物でしたね、おにぎりの味わい方がねちょっと待ってください、でもね今いろんなのあるからね、本当だね、変わり種のものとかね、いろいろあるし、さらにおにぎりって自宅で作れるから、うんうん、自由に自分で何入れてもいいわけですよね、そうですよね、自由、でもあのさ、ふわっとするのがいいとかって言うけど、ふわっとするってことは空気いっぱいでご飯少ねえじゃねえかとかって思っちゃったりねでもやっぱ家庭のは嫌だなとかいろいろ思うよね、ちょうどいいのがねえかなっていうね、ね、握り具合も結構大事、うん、上手に握れる人とか羨ましいもん ね、 綺麗に三角に何度も失敗してる、本当フォアグラなんてどうやって中に入れんだよ、本当だということで、はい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 、この後レッツトーク、はい、今日はおにぎりの具、たくさんのメッセージお待ちしております、その他、うん、この寒い夜を盛り上げるようなミュージックセレクションとアプリなので、うん、ぜひチェックよろしく、はい、じゃあこの後頑張ってください、はい、どうも、はい、お願いします、おにぎりだそうでございます、お腹空いてきちゃったな、ね、え、今日はね、ほらお子様だ な、 お子様だなで、やりましたけどもね、他にもいろいろあったんですよ、本当ですか、うん、ね、あ、これ俺の同じだなと思ったの、何ですか、カイカイミカイさん27歳、居酒屋店長の方、ほ、店長、子供だなと思うということで、うん、パッと思いついた、今でも自動販売機で飲み物を買うときに迷うと、うん、周りに人がいないことをさりげなく確認して迷った飲み物を同情してしまいます自動販売機によって違うと聞いたことがあるのですが、自動販売機は右側優先で選ばれているようですが、それ知っていてもやめられません、お二人は同情したことありますか、同情しね、あのしてる人を見たことはあるけどしたことはない、まだない、知らなかった、右側優先っていうこの情報はどうですかね、知らなかったよ、ちょっとこの、いや、どう、これはそんなことないでしょ、そんなの決めてるわけがない、違うんです、あれはね、ちょっとした力の入れ具合とか、迷ってるけど心の中で出るんです、どうしてもあ、
力としてね、あと右利きの人が多いからみんなちょっと強同じつもりでも多くなるのか、 それか心の中の自分がねちゃんと答えてくれるんですこの後同情視する人ちょっと増えそうですね。そうだね、何本押し何個押しぐらいまでできるのかなどんな調整をしようとしてるんですか、3つ4つ押しはどうしても難しい、ちょっと、ね、3つずつだったら同じ力で押せて6つ押しぐらいまでね、 あんま見られたくないですよね、指広がるのかなで、あ、一緒だなと思ったということをお伝えしておきましょう、ね、はい、はい、ロビンさん残り18秒あなたにあげます。いやもうでもね、あのそろそろ私も25なので、あのちゃんと大人になりたいなって今日改めて思いました。私そう、あ、まだ25ですよ、もうちょっとで26、まだ25だよ、爆弾発言かと思ったまた来週また来週